第1回エビダン運動会スポーツマンヒップ選手入場。まずはこのチーム、チーム超特急。メインダンサーバックボーカルグループでおなじみ、今年の8月に新体制9人組として新たなスタートを切った超特急。欠席かと思われた春も出場、よかったね。フルメンバーとの参加となり14両編成で8号車とともに優勝、そして新世界へ駆け抜けろ。8号車の皆さんもよろしくお願いいたします。さあ続いてはチームミルク。デビュー8周年を迎えたミルク、5人のチームワークは最高潮。ミルキッズとの固い絆で人数差を跳ね返し、優勝というスターを掴み取れ、チェックメイト。ミルキーズの皆さんもよろしくお願いいたします。いやさあそして続いてはこのチーム、チームスーパードラゴン。9人組ミキスチャーユニット、通称スーパードラ。さまざまな音楽性を見せる彼ら、今日の運動会ではどんなペルソナを見せてくれるのか。今日は先輩後輩関係ないっすよ、ブルーと共に優勝をつかみ取れ。ブルーの皆さんもよろしくお願いいたします。そしてスペシャルサポーターをご紹介しましょう。チーム S from エビダンネクスト。サポートしていただきます。よろしくお願いします。さあ始まりました、エビダン運動会スポーツマンヒップ。ありがとうございます。実況は坂巻光弘がお送りいたします。よろしくお願いいたします。すごい、ありがとう。そして現場レポートはこのお二方です。どうも、我々がぜひろがりずと申します。よろしくお願いいたします。お願いします。すごいですね。すごい、すごいですよ。すごい盛り上がり、すごい盛り上がり、ね、この盛り上がり、いや、はい、びっくりしましたね。これがエビダンファンです。はい、ありがとうございます。さあどんどん参りましょう。はい、続いて開会宣言を行います。またすごい方に来ていただきました。開会宣言は株式会社 SDR 代表取締役社長宮下雅也様にお願いいたします。いや、宮下様お願いいたします。宮下様、雅也様、ありがとうございます。上様、ははありがたい、ありがたい、ありがたい。マサヤ、マサヤ、マサヤコールが起きています。皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。こんばんは。こんばんは。こんばんは。さすがです、時間的にね。マサヤ時間的に。待ちに待った恵比寿学園秋の大運動会がいよいよ始まります。本日はご参観いただき誠にありがとうございます。高いところからではございますが厚く御礼申し上げます。これより皆様には日頃の練習の成果をご覧いただきます。
練習してたのかな。さて、エビダンの皆さん、今日の運動会でチームの仲間と協力し合い、励まし合って、ぜひまた。じゃん。注意が入りましたか。湧きましたね。何もしてない。抜かれただけです。ぜひまた第2回も見てみたいという皆様からの声を期待して開会の挨拶とさせていただきます。これよりエビダンスポーツマンヒップの開会をここに宣言させていただきます。令和4年11月24日株式会社 SDR 代表取締役社長宮下雅也。いや、宮下様ありがとうございました。さあ、それでは続いてまいりましょう。続いては準備運動に移ります。今回エビダン運動会のために準備運動を考案してくれた選手がこの中にいるんです。その選手はチームミルク塩崎大地、そして吉田陣頭。朝礼台へお願いします。そして今回の体操曲がめちゃめちゃ豪華なんです。歌詞は超特急2号車海が書いてくれました。そして歌はチームスーパードラゴンから古川剛、そして先ほど注意を受けたジャン・カイトに歌っていただきました。やった、まさにスペシャル準備運動となっております。豪華絢爛。そしてそしてさらに会場の皆さんへ嬉しいお知らせでございます。何ですか。この準備体操の間のみ皆さんの携帯での写真撮影、やったー、やりました。動画が OK です。撮りたい撮りたい。大盤振る舞い。落ち着いて携帯を出してください、ね、撮りたい。あーってなってバーンってなるようにしてください。壊れないようにね。末広がり図も撮ってくださいね。始まりませんからゆっくりとね、末広がり図撮ってもいいですよ。いいです。ぜひメンバーの皆さんの勇姿を撮っていただきたいと思います。さあ、それでは皆さん準備はよろしいでしょうか。それでは準備運動の進行はジントと大地にお願いいたします。はい、ありがとうございます。ということで、まあ体操できるね。大地、お、あ、すいません今行きますよ。さあ、ということで準備運動していきたいと思いますので、山中重太郎くん基準、はい、体操の体型に開け、はい、まあ手のこんぐらい ね、はいはいはい。今回ね、チーム S のみんなにも一緒に踊ってもらうんで、まあ、各自見やすいところを見ながら準備運動一緒にやっていきましょう。今回ね、怪我なくやっていきたいので、皆さんしっかりと体をほぐしてください。それではミュージックスタート。さあ、ということでまずはですね、手首とか自由に伸ばしながら、はい、次首伸ばします。可愛くやってくださいよ皆さん、はい、そしてみんな撮ってるからね。はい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 、はい、はい、あれ、これは誰の振りかな。はい、そしたらね、こうやって背中とお腹をぐっと伸ばしてね。はい、次前だよ、うん、はいはい、うん、はいはい、そしたら戻って、はい、はい、次行きますよ。腕伸ばしてぐるぐる、はい、ぐる、ちっちゃくぐるぐる、あれ、これはで戻ります。はい、ぐるぐる、はい、ぐる、ちっちゃくぐるぐる、ちっちゃくぐるぐるしたら今回戻ってミルクのポーズ、はい、ミルクミルク、はい、ミルク、はい、ミルク、そしたらビリビリする、はいはい、ダッダッダン、これなんで入れたんだろうね、これがね、ビリバスル。はい、そしたら自由にみんなにアピールしてください、ファンのみんなに、はい、アピールタイムです。今日はね、皆さんもね、たくさん存分にアピールしてください、楽しんでてください。さあ、はい、はい、せーの、はい、戻ってきてよ、みんな、みんなみんな戻ってきて、これやって、これやってほしい、戻って、はい、いいよ、はい、ゆっくりいっぱい息吸って、ふぅ、あ、好きなポーズ、
以上です。はい、はーい、はい、ピンクの吉田仁太、そして塩崎大地、柔術体操の進行ありがとうございました。ありがとうございました。ございました。さあ、ということで会場の皆さん、撮影タイムはここまでとなります。携帯を縛ってください。お願いします。はい、お願いします。さあ、それでは選手の皆さん、チームごとに席を用意しておりますので、それぞれの席にお戻りください。さあ、その間にですね、今回のイベントについてご紹介いたしましょう。本日はチーム超特急、そしてチームミルク、チームスーパードラゴンの3チームで様々な競技を戦っていただきます。なお、グループによって人数に差がございますので、競技によっては同じメンバーが2回出場、もしくはチーム S from エビダンネクストが助っ人に入ることがございます。今日限りの組み合わせをお楽しみください。そして競技に勝利しますと、それぞれの競技に応じた得点が加算されます。最終的に最も得点が多かったチームが優勝となります。こっから大事だからメンバー聞いてね、はい、そして優勝したチームにはなんと打ち上げ費用として賞金10万円リアル、賞金10万円が贈られます。大喜びですね。さらに最も活躍した選手1人に MVP として素敵なプレゼントも用意してます。まだ言わない。さあ、皆さん、優勝そして MVP を目指して頑張ってください。さあ、ちょっとね、まだ携帯がしまえてない人がもしかしたらいるかもしれないので、その方しまってください。これを守っていただけると、またね、別の機会のイベントとかで撮影 OK になるんでね、マナーがいいな。宮下様もご覧になっておりますので、ぜひともしまっていただきたいと思います。お願いします。さあ、そして皆さんに嬉しいお知らせです。このイベントの模様は後日ファンストリームにて有料配信をする予定です。また改めていろんな推しグループを見ていただきたいと思います。配信スケジュールなどの詳しい情報は湧いてます。あの春説明してますんで。さあ、各グループのオフィシャルサイトや SNS などでお知らせしますので、チェックをお願いします。さあ、それでは競技が始まる前に各チームに意気込みを聞いてみたいと思います。はい、はい、スピードガーリズのお二人お願いいたします。はい、はい、すいません、意気込みだけいいですか。意気込みを皆様。さあさあ、それではまず超特急の皆さんから意気込み聞いていきたいと思います。はい、まず超特急の、そして涼河くんですね。はい、涼河くんに本日の意気込み聞いてみましょう。いかがでしょうか。そうですね、やっぱりエビダンの先輩グループっていうところもあるので、ここでやっぱり残念な姿は見せるわけにはいかない。なるほど。のでですね、やっぱり優秀の美を飾って10万円をゲットしたいと思います。お金、お金、結構真っ向から、お金が欲しいとはっきり言いました。お金のために頑張るんですか。うわ、ちょっと、はい、はい、高い声、潔いですね。ありがとうございます。ありがとうございます。続いてミルクさんいきましょう。はい、ミルクさんに意気込み聞いてみましょう。はい、ミルクの、じゃあハヤト君に聞いてみましょうか。意気込みお願いします。はい、僕も10万円すごく欲しいので10万円欲しい。はい、10万円かっぱらって。そうですよね、サノムシに使います。サノムシに10万円使います。何に使うんですか。サノムシっていうインスタライブがあるんですけど、サノムシに使うと、はい、10万円は、いや、メンバーで使ってください。メンバーで使ってくださいよ。いやいや、いいですよ。一人で、一人で使います、そんなもの。サノムシに使う、チーム戦ですからね。どうぞ、応募します。お願いします。はい、さあさあ、どんどん参りましょう。続いてはスーパードラゴンの皆さんです。いいですね。さあ、スーパードラゴン、はい、はい、はい、レオ君に聞いてみましょう。はい、そうですね、はい、僕らも10万円欲しいんですけども、まあ、とにかくですね、今日怪我しないように、まあ、先輩後輩関係なく、はい、しっかりね、みんなで一丸となって優勝取りに行きたいと思ってます。はい、なあみんな、優勝取ろうな。ちょっとこれは息が合ってない。あったあった、ちょっと時差がありましたね、一瞬ね。これを
通じて僕スーパードラゴンに、頑張って入ろうと思います。今から今から頑張ります。今から入れるように今日で頑張ります。頑張ってください。ありがとうございます。いいですね。はい、坂巻さん現場から以上でございます。はい、ありがとうございます。それでは競技に移りましょう。最初の競技は激烈スリッパ飛ばし。うわ、きた。この競技は全員が参加して行う競技です。挑戦者は片足にスリッパを履いてもらい、できるだけ遠くに飛ばすというシンプルなスリッパ飛ばし。チャレンジは1人1回順番に挑戦してもらい、上位3人の合計飛距離を競います。1位のチームには20ポイント、2位には10ポイント、3位は0ポイントです。さあ、それでは各チーム1人目から参りましょう。まずはチームスーパードラゴン、古川剛。いやー、よしくんお願いします。よしくん、おお、これはもう最初の競技の第1人目ですから。そうですね、ちょっと意気込み聞いてみましょう。剛くん、はい、自信のほどは。吉田陣とよりは飛ばせると思います。おっと、個人名を出してきた。いいですね。絶対に負けない。ライバルなんでしょうか。さあ、ライバル関係ということで、はい、さあ、それでは参りましょう。スーパードラゴン剛くんのチャレンジです。よーい、始め。いった。これはかなり好記録じゃないでしょうか。モニターを大きく超えていった。さあ、計測しましょう。三島さん、何メートルですか。2尺5寸です。あ、分かりません。尺とか分かりません。メートル法でお願いします。あ、すいません、すいません、はい、14メーター40。さあ、これが基準となります。いかがですか。吉田陣とよりは飛ばせたと思います。吉田陣にすごい対抗意識、ありがとうございます。剛くん、ありがとうございました。さあ、初めから好記録が出ました。続いてチームミルク、佐野勇斗。さあ、佐野勇斗くん飛ばしそうですね。おお、ちょっと自信満々。さあ、いかがでしょうか、自信のほどは。あの、僕サッカー部なんで、はい、スパドラの後期と超特急の春に勝てるように頑張りたいと思います、はい、なるほど。サッカーではもう負けてられないと、はい、蹴る力はありますからね。左利きなんですか。あ、左サウスポーレフティーということで。おーっとっと、いいですね。あのモニターに当たってしまったらね、ちょっと落ちちゃうんでね、はい、下狙いたいところです。さあ、参りましょう。ミルク佐野くんのチャレンジ、よーい、始め。いけいけ。おなんだなんだ、なんですか。早く買ってください。あエガちゃん、エガちゃんみたいな動き。滑ってない、滑ってない。おっ っとかなりライナーで飛びましたか。ライナー性だった。さあ、これはどうだ、三島さん。はいはい、結果何メートルでしょうか。13メートル30です。13メートル30。さあ、ハヤト君、この記録いかがでしょうか。まあ、そうですね、あの春と後期には勝ったかなと思ってます。まだですけどね、まだ蹴ってないんで、はい、待ちましょう。はい、ハヤト君ありがとうございました。ありがとうございました。さあ、ミルクも好記録続けるか。サッカー部が続いては聞いてましたね。チーム超特急から、カイ。カイくん、スタンバイをお願いします。そうですね、お、しっかり見据えた前カメラを睨みつけた。ギア入ってますね。カメラをグッと睨みましたが、自信のほどいかがですか。ちょっとごめん、その辺の人たち絶対顔面に当てるから。うー、あんなに、うー、推定80メートル。かっこいい。あちらのお客さんまで飛ばすと。言いたい、いつかそれ。言いたいかな。さあ、かっこいい。それでは参りましょう。いけいけ。
じゃあ海君お願いしますね。超特急海君のチャレンジ始め。おっとこれもこれは行ったんじゃないか。まっすぐ行った。これは行ったんじゃないか。まっすぐ行った。さあ記録は15メートル20。さあいかがですか。いやちょっと当たんなかったことだけが悔しいです当てたかったんほんまに本気でした。当てるつもりだったんですか。さあカイ君ありがとうございました。さあどんどんこれはなかなか行きましたね。連発ですね。いいですねチームワークも。あーそう、あチーム内でも、ね、ボーリングみたいな感じで。さあ続いてはチームスーパードラゴン、はい、飯島ハヤテ。さあハヤテ君いいですね。お飛ばしそうやな。さあハヤテ君にも聞いてみましょう、はい、自信のほどはいかがですか。そうですね。あれあれあれまあ、あのそこの無回転フリーキック蹴るぐらいの感じでいきたいと思いますね、うん、これは本田圭佑なのか純一ダビッドソンさんなのか。いやいや圭佑さあどっちだ。圭佑さんですか。さんじゃないですよ。さあサッカーをやっていた。さあ行きましょう。はやて君のチャレンジです。はじめ。おっとこれは上に行っちゃったか。でもバウンドして伸びた。ちょっと上に行ったが転がってちょっと伸びた可能性もある。さあ三島さん何メートル。ちょっと待ってくださいね。はい、はい、12メートル90です。12メーターちょっと伸びなかった。どうですか。いやグラッチェグラッチェで、まあ、無回転でした。出た無回転グラッチェ出てました。無回転でしたよ。無回転シュートありがとうございました。さあ続いてまいりましょう。まいりましょう。チームミルクからそのシュンタ。さあシュンタ殿。いいですね。さあご準備お願いします。さあ聞いてみましょう。はい、いかがですか。It's a piece of cake。 おっと外来語出ました。かっこいい。外来語です。この草履もありですからね。あ草履はなしです。ちょっとカメラさん足元これ三島の草履はなしです。いい匂いです。なんで嬉しいな。こんなわけないです。嬉しいな。変なやり取りやめてくださいねさあ行きましょう。チームミルクから助走取りますね。俊太くんの挑戦です。クラウチングですか。うわ上に上がったがどうだ。いったどうだ。ちょっと上がりすぎたか。時間使ってやってる。うちょっと助走作戦がこれ失敗。どうだ、12メートル50です。ちょっと出なかったか。ちょっと助走取りすぎた。ちょっと頑張りすぎましたね。頑張りすぎて上に行っちゃいましたね。ちょっと山なりになりましたね、はい、このちょっと向上心があるんで上に行っちゃいました。僕向上心がスリッパに乗り移ったと言っております変なコメントですねありがとうございます。ちょっと僕の草履のせいかもしれません。さあどんどん参りましょう。参りましょう。チーム超特急たくや。さあたくやくん。たくやくん堂々としてますね。さあたくやくん。さあ今からスリッパ。今目覚めたんですか。おはようございます寝起きみたいな顔してますけどちょっとね昨日サッカー見ちゃってたんで。そうですよね寝不足で、うん、なるほど。じゃあもうその熱い気持ちそのままに足にね、はい、スリッパに気持ちぶつけたいと思います。お願いします。さあ参りましょう。さあ超特急からたくやくんの挑戦です。お願いします。おーっと、これは出たぞ。立川の奇跡じゃないのかこれ。立川の歓喜。立川の歓喜。何メートルだ。15メートル95です。15メートル95。現在1位。ブラボーブラブラボーブラボーが出た。立川の歓喜。立川の歓喜。立川が盛り上がってます。
盛り上がってますね。また全員ね、これ合計得点なんでね、すごいすごい、はい、さあ盛り上がってまいりました。他のチームも負けていられません。参りましょう、チームスーパードラゴン柴崎楽。さあ楽選手来たぞ、はい、来たぞ来たぞ。楽くん、さあいかがですか。そうですね、まあ、頑張ります、はい、だけのやれるだけのことをやります、はい、いいですね、ひょうひょうとしてます。さあ、ね、果たして結果につながるのか。それではスーパードラゴン、お、ラク君の挑戦です。お願いします。お願いします。下手くそやん、もう。ちょっと、下がってください。ちょっと今審議です。審議ですか。審議です。審議ですか。待ってください。消えましたか。いや、今のはちょっと次お笑い、お笑いですか。何ですか。お笑い、どうなった。測りましょう、一回測りましょう。どっち。一回皆さん測りましょう。あ、ちょっとどいてください。記録、ちょっとなんか今記録ちょっと何が起きましたか。一回測りましょう。これ一回審議です。審議入ります。スタートの位置から、はい、こっちの方向は何メートルですか。マイナス1メートル。マイナス1メートルです。まさかのマイナス1メートル。これ運動神経悪い芸人なのね、これオンエアの確定なんですけども、ね、アメトークならオンエアされてました、運動神経悪い芸人として、運動神経悪い芸人お待ちしておりますから、三島君がね、後ろに飛んでますから。ちょっとこれはちょっと場が荒れてきました。ちょっとマイナス1が、いや、いろんなパターンを見せてくれますね。いや、確かにね、本当に面白い。さあ続いてまいりましょう、チームミルク塩崎大地。来た、チームミルク塩崎大地くん。さあ伺ってみましょう、いかがでしょうか。いや、ちょっとみんな舐めすぎっすね。こんなんでスポーツ大会開いていいんですかって。おー、キレてます。怒ってます。キレてる、キレてる。大地大地が怒った。怒っちゃった。あー、大地が怒らしたのは誰だ。こんなにしたのは誰だ。これは飛びそうだ。ラクのせいで怒ってるぞ。ラク君のせいで。いいですか。それでは大地君挑戦お願いします。いけ。で、赤赤です。赤です。頑張れ大地。いけ。これはダサい。1メートル25。またいで落とした。まあ、こんなもんすよ、ミルクは。ダサすぎますって。おっと、あんだけ切れてたのに。さあ、続きましょう。吉本、吉本ですか。吉本の方じゃないですよね。ああ、違いますよね。さあ、続いては、チーム超特急、アロハ。さあ、来た。超特急からアロハ選手。アロハ君。さあ、意気込みを聞いてみましょう。いかがですか、蹴る。そうですね、まだ16メートル出てないんで。16出てないですね。さあ、16出せばトップでございます。16。あ、これは超特急からアロハ君のチャレンジ、お願いします。意外とこれどうだ、横に行ったが。でも横も距離は稼いでますね。そうそう、横も距離は同じ距離なんで、直線距離なんで。さあ、何メートル。13メートル50です。13メートル50。まあまあ、でもそんなに悪くないです。はい、そうですよね。はい、後続にサッカーやってる人いっぱいいるんで、そこに任せたいと思います。なるほど、チームのみんな、あとは頼んだと。ありがとうございました、青春。さあ、続いてどんどん参りましょう。参りましょう、スーパードラゴン志村レオ。よし、レオくん。レオくん、さあ、レオくん、どうですか。いや、でもパワーには自信あるんで、ちょっと注目いきたいなと思います。パワーはこれあんま使いませんよ。使わないんですか、これ。パワー競技ではなさそうです。あ、まあ、でもそれもパワーで何とかします。あ、もうゴリ押しです。パワーに飲み込まれた男。レオくんが蹴ります。パワーに飲み込まれた。
さあ行きましょう。見せるかレオ。スーパードラゴン志村レオのチャレンジお願いします。やらねえ。大丈夫。行った。これはいいんじゃない。どうだ。でもよくよく見てますから。これはもしかしたらどうだ。13m90 です。 13m90。 うーん、なかなか次の競技に期待します。切り替えが早い。切り替え早し。この辺が壁ですかね。 14m あたりが壁なのでしょうか。確かに16はまだ見てないですね。さあ続いてはチームミルク山中重太郎。さあ重太郎選手の入場です。選手さあ堂々といいです。堂々と歩いてますが堂々とセンター分け。さあどうですか。あカメラさん気をつけてください。お願いします。すみません。あさあカメラさん気をつけろと弾丸ライナーで。なるほど。さあ行きましょう。重太郎くんの挑戦です。お願いします。重太郎ジェーン頑張れよ。おお、これもどうだ。あでもやはりあの辺だな。スリッパのこの軽さとやっぱ軽さでね。はいはいはい。さあ三島さん、はい、記録は14m10 です。およっ、一番中途半端ですね。大丈夫です。ありがとうございます。いや 14m いい記録ですよ。なんかコツがあるんでしょうかね。皆さん大体右のあの辺に落ちてる。そうですね。さあ続いてはチーム超特急、はい、ゆうき。さあゆうきくん、ゆうきくん、さあおっと気合十分。ゆうきくん、さあいかがでしょうか。あの8周年ですよねミルクがね。その、はい、僕たちも8号車って言うんですよ。8号車8に今日はまつわる日なんで、はい、まあ、思いっきり無限の彼方に届けたいと思います。無限の彼方、記録が表示できるのか。バズライトイヤー以来、バズライトイヤーの名言が出ました。さあ、おおいいですね。さあ、ゆうきくんの挑戦です。お願いします。いった。おーっと、でもいいんじゃないこれ。いいんじゃないか。これはいったぞ。いいんじゃないか。これはいったぞ。さあ記録は16m70 現在1位。これはいった。いやこれですよ。だいぶプレッシャーかかったんじゃないですか。後輩の諸君よ、まだまだお兄さんたちは負けてられないんですよ。これさあプレッシャーをかけてきた。無限の彼方だった。16m70。 無限の彼方っていうのは 16m70 のことですからね。これは他のチームも負けられません。続いてまいりましょう。スーパードラゴン松村智也。智也君いきましょう。さあ智也選手の入場です。いいですね。さあお謙虚な感じいかがですか。あそこに社長がいらっしゃるんで、あのキャッチしてもらいたいと思います。お社長へダイレクトに飛ばす。スリッパのお届け物ということで、もし飛べばこれ社長賞出るかもしれません。あ社長どこ。あいたいた。社長どこですか。社長、社長ここまで飛ばす。これ社長、これもし仮に社長まで届いたら社長賞出ますか。これ社長賞出ます。出ます出ます。社長賞が出るみたいですよ。もし届けばね。もし届けばあそこまで。それでは智也くんのチャレンジお願いします。いけ。あおお、いやいやいったいった。いやいやいや、ちょっといい弾道だ。俺社長がここまで来てくれてたら。社長ちょっと来てください。14m45 です。ちょうど社長賞には届かなかった。いやー、2分の1社長ぐらいまで届きました。課長ぐらいまでは届きましたよ。課長賞ぐらいかな。課長までは届いてます。智也くんありがとうございました。さあ続いてまいりましょう。チームミルク吉田陣斗。さあ陣斗選手の入場です。いいですね陣斗選手。おっと険しい表情。自信のほどはないんですよね。ない。あの僕一番運動音痴で、多分エビラン1と言っていいんですよ。
だけど今回のスリッパ飛ばしって多分パワーじゃなくてテクニックじゃないですか。なんでまあそのどうしようかなっていうのを今考えてる最中。ちょっと待ってね、ちょっと投げって言われてますけど、それは確かに。ありがとうレオ君。さっさとやれ。長くて薄いコメントでした。いえ、そう、すいません、薄くないですよ。なんてこと言うんですか。ちょっと長く感じました。さあそれではジント君の挑戦です。お願いします。お、あまり助走取らない。角度で、あ、ちょっと斜めに行く。いけ、いけ、上に行った、はい、もうこれ測らないとダメですか、これ。高く上がった。さあ何メートル。7メートル60です。いかがですか、7メートル60。もう何も言わない方がいいかもね、何も。さあ続いてまいりましょう。あ、もう仕切られました。あ、もうチーム超特急マサヒロ、マサヒロ選手の入場です。マサヒロ君、さあ肩投げないよ、投げないよ、投げないよ、投げないからね、ルール投げじゃないよ。うん、そう、足だからね。さあマサヒロ選手、自信のほどは。頑張ります。さあ一言頑張りますと。ちょっと肩回すの気になりますが。なんだ、肩回してますね。さあそれでは超特急マサヒロ君の挑戦です。お願いします。おーっと、伸びたな、マサヒロ。これは言ったっぽいな。伸びたぞ。16メートル60です。いや肩関係ないから、肩関係ないねんな。16メーター60、はい、現在2位かな。だいぶトップの記録でございます。さあ続いてまいりましょう、チームスーパードラゴン、スーパードラゴン、ジャン・カイト、カイト選手の入場です。おお、仕事人、職人の顔だ。かっこいい、かっこいいね。お、早い。お、靴を投げた。おーっと、あんだ、なんだ、おっちょっと、かっこいい。 Just do it、Just do it、 やるだけだ。謎のナイキ、やるだけだと言っています。謎のナイキです。さあそれでは Just do it、 ジャン・カイト選手の挑戦です。お願いします。いけ、いけ、頑張れ。おーっと、おっと、ライナー低く引いた。謝ってる、謝って、あ、出ますか、出ますかね、謝って、あー慰めて。いや、まだ記録出てないですね。記録お願いします。13メートル25です。中の中、中の中、中の中。 Just do it、 Just do it。 それしか言いません。Just do it ロボットになりました。あ、軌道は良かった感じしましたけどね。続いてまいりましょう、チーム超特急たかし。超特急からたかし選手の入場です。次は超特急。さあ、じゃあ高橋行きましょう。まあミルクのジンとか言ってたんですけど、運動神経悪いって、はい、僕もわりかし運動神経悪い芸人入る。悪いんですか。でもその中でちょっと頑張っていけるように、はい、いきたいなと思ってます。なるほど。あ、じゃあ自分のことをジンと君がライバル、芸人と言ってました。え、運動神経悪い芸人って言ってました。自分で言ってましたね。芸人っぽいです。出てくださいよ、じゃあ年末。さあそれでは右なの、え、どっち、右利き左利きどっち。分かってなかった。え、自分の利き足が分かっていない。嘘でしょ。これは怖いぞ。これは怖いな。さあ、え、こんなことある。大丈夫かな。今利き足決めてる。不安だな。今利き足決めてます。さあ超特急たかし君の挑戦です。お願いします。嘘やろ。これは出たか。怖いです。下がってこれは出たか。これは怖いよ。あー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 あ、これ、いや、それ測っ、はいはいはい、いやいや、もう
マイナス4m70 です。足をやった。逆にすごい。ももをやっちゃいました。たかし選手もももやってます。ジンとないようにお願いします。ジンと君よりは飛んでたんじゃないかな。後ろ距離は出たけどね。あ、たかし君コメント聞こう。いかがでした？蹴ってみて。いやでも最高の景色見れたと思います。何が？何が？どのこと言ってるの？最高のコメントありがとう。リッパが後ろにいただけですよ。どれのこと言ってるやろ。さあ続いて何が最高やったんや。チームスーパードラゴン池田兵馬。さあ行きましょう。スーパードラゴンから兵馬選手の入場。兵馬くん。お前だよ。お前しかいねえよ。かっこいいですね。さあ謙虚に出てきました。いかがですか？謙虚ですね。あ、もうやるだけです。頑張ります。いやいいです。軽い軽い。軽いノリ。一番上までチャック止めてますから。ノリが軽いぞ。さあ、お前にかかってんだよ。もっと応援しろよ。あ、いいですね。おっと巻き込んだ。あったあった。客席を煽っているぞ。客席が、お、中の中だったジャン選手が客席を煽ってます。中の中ジャン選手。さあそれでは兵馬選手お願いします。おっと、落ちた。ちょっとちょっともう。どうした？大丈夫か？あっと、たまあ、やっちゃった。もうあの出ても来ない選手もいますね。もうこれ見飽きた。もう飽きた。もう見飽きたの？これ飽きた。何かからも。これやったからじゃないんだよ。一応出てこよう。一応出てきて。一応記録ありますんでね。一応みんなこけて。さあ記録。3m80。本当に？さあ兵馬選手。どうですか？マジ？いや本当に楽しかったです。皆さんありがとうございました。やりきったの。まさかのやりきったの。気持ちいいですね。嘘でしょ。チームすごく気持ちがいい。シュウヤ。さあ行きましょう。シュウヤ選手入場です。いいです。シュウが入ってますか。さあいかがですか。ワールドカップの見てないんですけど、シュウとシュウだけは見てきてるんでイメージはできてます。ポンちゃん見てないけど、ハイライトは見たと。ハイライトだけ見て。ワールドカップを見るきっかけになれば。さあ、それが出るか、キックに影響するのか。周也選手、お願いします。おっと、低め。サブマリンでしたね。グラウンダーです。さあ、血を這うような。はい。10m70です。イメージはできてたんです。ちょっと体育館の床が削れてますね。さあ、昨日のワールドカップの誰のプレーを目標にしたんでしょうか。さあ続いてチームスーパードラゴン伊藤壮吾。さあ行きましょう。スーパードラゴンから壮吾選手。壮吾選手入場です。お願いします。さあお伺いしましょう。自信のほどは。はい、今日立川ということで、まあ、中央線特急あずさ、ちょっと自分の体に宿らせて頑張りたいと思います。あずさを宿らせたと。電車好きなんでしょう。特急のようにあずさ宿らせの長野県方面に向かって行ってしまいます。それでは壮吾選手のチャレンジお願いします。宿ってんぞ。壮吾宿ってるよ。あ、宿ってるよ。降りてきてる。降りてる降りてる。あ、あっとっとっと。上に行った。いや、あずさそんな飛ばないよ。あずさそんな上行かないよ。さあ、記録は5m25です。ダイヤ乱れまして、お客様にはご迷惑をおかけいたしました。深くダイヤ乱れまして、お客様にご迷惑をおかけましたことを謝罪いたしますと。電車キャラなんでしょうか。車掌でした。さあ続いてまいりましょう。チーム超特急、はい、春。超特急から春選手の入場です。さあいかがですか。自信のほどは。そうですね、ちょっと僕たちのマネージャーの田原さんという方がですね、 あちらの方にいるんですけども、はい、はい、田原さんにキャッチしてもらおうと思ってます。田原さん、田原さんいらっしゃいますか。この方だろうね。あー、田原さん、あの非常ベルの赤い光が上手だよ。あ、なんだあれ。不審者じゃないのか。不審者、不審者じゃないか。不審者じゃないんですか。部外者か。大丈夫か。大丈夫か、あの人。はい、ちゃんと入館証とかありますか。入館証ありますか。不審者だろう。怪しい。不審者じゃないんですよ。
あこまで飛ばしてるんですね。あそこまで飛ばすと、はい、それではお願いします。ハル選手の挑戦です。いった伸びたぞ。どうだどうだ。さあ注目の記録は15メートル95。ありがとうございます。佐野くんごめんなさい。佐野くん煽ったちょっと待って。なんとやめてやめて。すみません、スポーツマンヒップなんで。スポーツマンヒップに乗っとってください。スポーツマンヒップに乗っとってくださいよ。さあ、いよいよ第1競技も終盤に差し掛かりました。チームスーパードラゴン田中幸喜。さあ幸喜選手入場。おっと渋い顔。どうだ。俺どうしたんですか。指導されました。まああんま運動得意じゃないんですけど、吉田ディントには勝ちます。ジント君、標的に、みんなから標的にされてます。確かにな、確かにな。絶対負けられへんよ、ジント君には。さあ、それでは参りましょう。あー、いいですね。幸喜選手の挑戦です。思いっきりぶつけてください。じゃあもっといけ。いけ。あー怖い。なかなか蹴らないぞ。いきますお願いします。かわいいんだけど。あれ、おっとおっと、ノー助走。おっと飛びました。助走なし、ノーモーション。記録は12メートル30です。まあでも、いやでも見てください、一番まっすぐに飛んでる。まっすぐ。まあ運動神経は案外良かったんじゃないかなと思います。はい、まっすぐ飛びました。いいよ、まっすぐショーがあればね。さあそしてこの競技を締めくくってくれるのはこの男。さあ誰だ。チーム超特急。超特急リョーガ。さあ、リョーガが来たぞ。うおー、ここは俺の舞台だ。リョーガが来ました。俺の空間だ。さあ、いかがでしょうか。僕ですね、一部のファンの方にですね、股下3キロって言われてるんですよ。そんなあるかな。そんなないか。もうこれ、3キロ超えちゃいますよね。今どういう状、折りたたんでる状態。今は今折りたたんでるということかな。また下を差し棒みたいな感じで何にも喋らなくなりましたね。喋らなくなった。3キロというもしかして緊張してるのかもしれません。さあこの空気。さあ両方とスリッパを変えた。スリッパを変えたぞ。お重さを調整。確かに確かに足は長い。長い。また下3キロ。また下3キロ。3キロ。さあ、リョーガ選手の挑戦です。フラミンゴ行け。フラミンゴ行けに反応しました。色がね、ピンクなんで、はい。食べ物がピンクなんでしょうか。おお、フラミンゴ。フラミンゴ。フラミンゴ殺法ですね。大丈夫です。フラミンゴ殺法で行くのか。早くお願いしてもらえますか。できれば早くお願いします。早くしてもらえます。早くしてもらえます。早くしてもらえますか。辛いね、辛いんで、うん、ないですよ、障害物も。さあ、お願いします。お願いしますよ。早くしてもらえます。もうすごい今期待感上がってる。自分でハードル上げちゃってる。盛り上がってますから。すごい拍手です。すごいですよ。お願いします。お願いします。おお、かっこいい。すごい有言実行。絶対ないと思ってたけど、かっこいい。さあどうだ、出たか。さあ記録は15メートル60です。ちょっと直線でしたね。そうですね、ちょっと
あの3キロには届かなかったですけど、また下15メートルでした。いや、また下15メートルに訂正しといてください。それでもすごいです。また下15メートル。いやー、すごかったですね。盛り上がりましたね。はい、はい。さあ、各メンバーとも本当にいろんなね飛ばし方見せてくれました。はい、ただいま計測結果が出ました。もう出た。はい、まずチームスーパードラゴン、上位3名を発表します。1位は松村智也。おお、スーパードラゴンの1位。2位古川剛、そして3位は志村レオ。おお、この3名が上位。合計飛距離は42メートル75センチ。42メートル75。さあ、これが基準です。チームミルクを発表します。1位山中重太郎、2位佐野隼人、3位園俊太。合計飛距離は39メートル90センチ。おっと、さあ、この時点で1位はスーパードラゴン。さあ、そしてチーム超特急の上位3名を発表します。ゆうき、まさひろ、たくや。合計飛距離は49メートル25センチ。強い。よってこの競技1位はチーム超特急で20ポイント獲得、はい、2位はチームスーパードラゴン10ポイント獲得、3位はチームミルクで残念0ポイントということになりました。さあ、1位のチームに感想を聞いてみましょう。はい、お、ゆうきくん、ブラボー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 しか言ってない。ブラボーしか言わなくなった。ブラボー3連発。でも何メートルでしたっけ記録。16メートル。何メートルでしたっけ。16メートルですよね、ゆうきくんはね。16メートル。マークが60ですね。それ以上だったってことですね。65が出たような気がしますね。いや、すごかったですね。ありがとうございます。いや、見事でございました。ありがとうございます。この競技の優勝おめでとうございます。ありがとうございます。皆様ありがとうございました。ブラボーブラボーブラボー。さあ、2位と3位も聞きますか。2位と3位はまたにしましょう。はい、さあ、そうですね、ちょっといろいろあって時間がなくなってきました。ちょっとね、盛り上がりすぎました。続いての競技に参りましょう。はい、続いての競技はヒップを押し込め椅子取りゲーム。この競技は全員参加で行う競技です。並べられた椅子の周りを音楽が流れている間回ってもらいます。音楽が止まったら椅子に座り、座れなかったら脱落。最後の一人に残ったメンバーのチームに50ポイント差し上げます。それでは皆さん、スタンバイお願いします。さあ、椅子の周りに皆さん。さあ、最初の椅子の数は18個です。18個。はい、今回3チームの合計メンバー23人なので、今回5名脱落となります。さあ、それではちょっと意気込み聞いていきましょうかね。はい、そう、あ、じゃあもう近くに行く楽選手。楽くん、はい、カメラに向かってこちらですね。はい、あ、後ろか。あ、どちらでしょうか。あ、こちらでした。はい、さあ、意気込みいかがですか。椅子取りゲームということですけれども。そうですね、ちょっとマイナスポイントだったので、さっきちょっとグループに還元できるように頑張りたいと思います。はい、貢献したいと。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、どんどん聞いていきましょう。さあ、行きましょう。大地くん行きましょうか。はい、はい、カメラにこちらです。はい、はい、さあ、いかがでしょうか、椅子取りゲームですが。いや、ちょっとミルクさっき最下位だったので、はい、ここでちょっと爪痕残そうかなと思います。なるほど、ここで巻き返したい。はい、頑張ってください。頑張ります。ありがとうございます。ここで挽回していただきたい。さあ、じゃあ両川選手にも聞いてみましょう。椅子取りゲームですが。そうですね、まあ、あの椅子取りゲームということでですね、はい、あのやっぱり、まあ、例えば電車とかで、はい、はい、やっぱご年配の方に譲るじゃないですか。普段はそうしてると。はい、はいはい、年長なんで。あ、両学さんはこの中では年長なので。上なんですよね。お年寄りには席を譲ってくれと。そうそうそう、だから本当に人間性が
出ますね。出ますよこれ。若い者と、なるほど、ね、その通りです。若者聞いてるかと。はい、お願いいたします。なるほど。わしは腰が痛いんじゃ。腰が痛いんですよ。立ってられないのじゃと。立ってられません。ありがとうございます。さあこの挑戦どうなることやら、一旦お返しします。さあ一旦返されました。あ、失礼しました。それでは参りましょうか。椅子取りゲームミュージックスタート。さあ穏やかな音楽とともに始まりました。あ、いいですね。椅子取りゲーム。あ、おじいさんがいる。さあいいですね。拍手もいただいております。ありがとうございます。え、おっと激しい。こんな激しいの。こんな激しい。怪我しないでね。お、相撲だ、相撲だ、相撲が始まった。椅子を取り合って、ちょっと気をつけて、怪我だけ。もう、それをちょっと判定しましょう。ちょっと乗ってください。ちょっとどうなってますか。どうなって、ちょっと誰のお尻がついてるんですよ。ハヤト君剥がします。コウキ君はもう完全アウトです。はい、これはもうカイ君です。カイ君がこれは残ったということになります。はい、え違うの。ちょっと詳細教えてもらって、何があったんですか。何があったんですか。スローモーションでやります。一回スローモーションでお願いします。見ましょう。今スローで。え、セルフ VAR ですか。はい、そうなりますね。さあ、ちょっとごちゃっとしてたんです。止まりました。シュッと、やりました、やりました。はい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 。早くしてほしい。あれ、この時にカイ君は全然参加してなかった。すごい喋ってる。参加していなかった。座ろうとするも、やばい、これはまずい。だけどそれを奪い上げたかったんだろう。そこから泥棒だ。でもこれはカイ君でしょ。泥棒だ。そうだった。なるほど、そうなったのか。これはでもカイ君じゃないですか。でもこれを認めると、はい、座った人を押しのけてありになってしまうので、はい、この場合は隼人選手の。なるほど。やはりね、座った方を引っぺがすのはなしということで。引っぺがしなしということで、脱落した方は超特急拓也。これ並んでください。脱落した方、脱落した方が、あとは任せたよ。立ってる方が今。カイ君いかがですか。スパドラ強し、スパドラ、レオ君、ツヨシ君、コウキ君、カイ、そして超特急カイが脱落となります。タクヤ君、カイ君、カイ君、ちょっと先にお戻りください。残念でしたね。残念でしたね。あの、もともとごっつぁんゴールなんで何とも思ってない。あんた強かった。じゃあお席にお戻りください。どうぞ。さあ続いてまいりましょう。ミルクがみんな残ってますね。椅子の数ぐっと減ります。椅子減りました。10個になります。10個の椅子を争ってください。さあ一気に減ります。ここは集中してほしい。だいぶ少ない。さあ頑張って。危険なプレーは、はい、そうですね、怪我のないように。本当怪我だけないようにしてくださいね。脱落とみなしますよ。皆さん健康一番ですから。さあそれでは参りましょう。ミュージックスタート。リョーガ選手がずっとあのおじいちゃんでやってくれてる。リョーガ選手おじいちゃんで、まだみんないいですね。あ、また危ないよ。引っ張らないよ。放送したの。ちょっとスパドラの、ちょっと危ない。スパドラが放送、危ない危ない。もう早くも別の競技が始まってるか。違う来たぞ。そういうゲームじゃない。これはこんな椅子取り見たことないって。あ、怖いよおじさんたち。なんか奥の方に帰ってった人もいる。え、何何、奥の方に帰っていかない。誰誰のこれは。もうおのおのでしないで、おのおのでしないで。ちょっとカメラが追いついてない、はい、あ、そうそう、みんなの運動会だから。レオ君外出ていかないで。めちゃくちゃ奥行きました。ダメ報告してくれたんだ、ありがとう。おじいちゃん。さあということでいろいろありましたが、はい、脱落者は、超特急たかし、りょうが、ゆうき、そしてチームミルクからは、じゅうたろう、そしてスパドラからははやてと、そうごが脱落となります。はいはい。さあ残念でしたね。ちょっと
誰が追いかけてたんやったっけ。あ、りょうが、どんどん、あ、りょうが選手が立つことになりました。最近の若いもんはおじいちゃん追いかけてた、俺より若いじゃねえか何歳やん。さあ続いてまいりましょう。今度は椅子が合コンになります。おっと、さあ一気に半分になってしまいます。さあ皆さん、こんな激しい戦いになるんですね。ちょっとね、やっぱ熱くなりますねこれは。面白いな、反射神経すごいねんな。それでは準備が整い次第始めさせてもらいますが、おやっぱね、椅子が密集してくるんでね、衝突に気をつけてください。さあそれでは参りましょう、ミュージックスタート。あれ音変わった。はいはい、いいですね、ただですよ、聞いてください。危ない危ない危ない、あったあった、危ない、あとこまたも走ってる。あ、ジャンケンする、ここは必ず出る、あとこっちですね。どうするどうする、ジャンケンまりですよ、よし、公平に離してしまった。おっと、ジャンケン平和的に、そこはどう決める。あ、そうね、どっち、ジャンケンね、ジャンケン、ラク君と俊太君、ジャンケンで、ジャンケン、ジャンケン、ファイ、平和的。ラク君、パドラが踏みとどまった。パドラ踏みとどまりました。これでまだ皆さん残ってますから。ということで脱落したのは3チームとも残ってますから。トーマ、カイト、そして超特急は修也、正弘、そしてミルクは俊太君が残念ということですね。さあスパドラあと1人になっちゃいましたけど、ジャン君。でも俺たちは仲間信じてるんで、頑張れラク。頑張れということです。さあ熱い熱い。さあ盛り上がってまいりました。続いての椅子の数は3つです。3つ、5分の3。これほんまみんな早いね。各チーム生き残ることができるか。ザオーでしかやったことないんでね、すごい反射神経。さあ残る椅子は3つ。それでは参りましょう、ミュージックスタート。うわ、はい、はいはい、危ないよ、あーっと、早かったね、疲れ、ここでスパドラちょっと不意をつかれちゃいましたか。スーパードラゴンが、あー、ラク君も超特急アロハ脱落。さあ、ちょっと好き疲れたかな。アロハ君残念。いやちょっと残念でしたね。まあけど春が残ってるんで春に託したいと思います。ラク君も残念。はい、ちょっと油断しました。油断しちゃいました。さあ残るは3名でございます。さあ決着をつけましょう。椅子の数は1つになります。3分の1。さあ勝つのはチームミルクかチーム超特急か。ミルク対超特急になった。ちょっとこれミルクが有利ですね、2人いますから。さあそれでは決勝戦、ミュージックスタート。おおおお、あー、あかん。え、さあどうだ、ちょっとどうなりました、どうなりました、ちょっと待ってください、審議ですか、大丈夫です、もう一回お願いします。もう一回ダメです、大丈夫なんですか、まだないですよ。え、もう一回どうなったんですか。あの3人がいいって言ってもらっていきますか。なんか何変な友情生まれちゃって、絆が生まれちゃってますか、変な友情。あ、どうなったんでしょうか。今ちょっともう巻きがかかってるんですけど、ちょっと早めの決着でラストいいですか。じゃあ行きましょう、仕切り直します。怪我だけね、すいません、気をつけてね、気をつけてね、行きましょう、ミュージックスタート。
赤のロンドチームミルク佐野隼人ということで、リップを押し込め、イストリゲーム勝者は佐野くんということで、おめでとうございます。ミルクには50ポイントが加算されます。リップが巻き返した。でかい、でかい、ごめん、でかすぎ。うわすごい。さあ隼人くん、最後の一人になりましたが、優勝いかがですか？ありがとうございます。ハルとも戦えて、一番になれてすごく嬉しく思ってますし、これからまだまだ勝負はあるんでね、みんなをぶっ倒したいと思うんですけど、うちのリーダーどこですか？リーダーはあれ？ジント。あれ？いない。ジント。あれ？ジント君は？ジント君？なんか出てた。髪の毛直してたのかな。さあ優勝はミルクの、ミルクということで、ポイントが、あ、今総合ポイント50点ということで、現在トップでございます。トップに立ちました。おめでとうございます。おめでとうございます。さあそれでは次の競技に行く前に、はい、こちらのコーナーに参りましょう。超特急の凌駕回よろしく。いっせーのーせ、ミニミニ選手権。次の競技スタンバイの間、我々2人が仕切らせていただき、簡単なゲームで盛り上げていきます。ちなみにミニミニ選手権はチームの得点には加算されません。皆さんエビダンのプライドをかけて戦ってください。それでは海さん、はい、今回のミニミニ選手権何なんですか？今回のミニミニ選手権は、ポーズを合わせましょう。なるほど。はい、海君、ルール説明よろしく。はい、これはですね、チームごとにチャレンジしていただきます。今からお題を発表させていただきます。例えば、警察官と言われたら、合図に合わせて一斉に自分が思う警察官のポーズ、こうですね、例えばこういうポーズを取ってもらいます。でこのポーズがですね、チーム全員揃ったら成功です。なるほど、はい、各チーム2ポーズチャレンジしていただき、成功が多いチームが勝利となります。では早速やっていきましょう。スーパードラゴンからレオ、ツヨシ、ハイレ、ヒョウマ、ラク、この5人前の方へお願いいたします。お願いいたします。さあポーズを揃えようということですが、この5人はどうですか？仲いいとかあります？仲いい。みんな仲いい？あ、めちゃくちゃ仲いいです。うるさ、うるさい、はい、すごいな。めちゃくちゃ仲いいです。仲いいんだ。でも揃うと仲いいよな、俺らな。ラクどうですか？うん、おいあれ、おい、ソマどうですか？いや、そんな良くないと思います。あれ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 、まあ、レオ以外の4人は、あら、これそのレオも仲いいです。あー、どっちだ、フォローなのかね。え、まあ、なんだかんだ仲良しということで、はい、そうですね、はい。じゃあスーパードラゴンへのお題はですね、はい、忍者のポーズでございます。なるほど。さあそれでは参りましょう。ポーズを合わせましょう。じゃん。さあ見ていきましょうか。あ、まだ俺早手から順番にね。はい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 、まあ忍忍ね、忍忍と、はいはい、忍者といえばね、確かに確かにこうドローンという瞬間ですよね。レオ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 、え、なんか一人だけごめんね、ナルト走りしてるんだ。え、うん、一人だけね、ナルト走りしちゃってる。うん、違うの？4人とも見てみよ、こほら、ニンニンだよ、4人、うん、ぬるいっすね。ぬるいって何？ちょっとぬるいっすね。はい、じゃあね、忍者に対してのイメージが。帰れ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 。怖っ。はい、じゃあ揃った4人にはお菓子あげますよ。え、どういうことだ。どうぞ。はい、お菓子どうぞ。うん、よかったね。はい、お菓子どうぞ。はい、お菓子どうぞ。うん。なんかより亀裂が走りそうですが、早速じゃあちょっともう一回戦。はい、行きましょうか。続いてのお題はですね。じゃあレオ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 、もう一回戦あるからレオ、ちょっと挽回できるよ。まだあるよ。いけるよ。では皆様行きましょう。次は野球のポーズね。野球。
はい、おー、さあ準備よろしいでしょうか。それでは参りましょう。ポーズを合わせましょう。じゃん。お、あ、あ、え、ちょっとごめんなさいね。まあ、バッターですよね、サイド。バッターが3人と、ごめんなさい、兵馬さん、これは一体何のポーズですか。あ、原監督の野球といえば原監督、ね、原監督といえばそれ、グータッチね、グータッチ、なるほどね、オフのやつだすーん、レオさん、これは何のポーズですか。あ、これあのゴロのポーズです。手じゃん。あ、マジで帰れアニメのマジで帰ってくれゴロ、あのメジャーのゴロのポーズ、ね、はい、はい、じゃあ、はやてと強しと、あ、もう揃ったらあげるんだ。あと楽は揃ったんで、揃ったらもうあげるんだ。お菓子あげます。優しい、お菓子おじさんありがとう、はい、お菓子あげます。はい、ということで、まあ、全員揃わなかったですが、まあ、残念の4人が揃ったということで、はい、で、まあ、お菓子ね、取得した方々はおめでとうございました。おめでとうございます。さあ続いては、さあ続いてどんどん行きましょう。続いてはですね、ミルク、ミルクの5人、前へ来てください。さあ、まあ、イストリーゲームでね、先ほど勝ってだいぶ気分も、先ほど素晴らしかったですよ。そう、上がってるし、きっと団結力もね、はい、すごいと思いますので、自信のほどは。いや、自信ありますよ、僕らすごいもんね。大丈夫だよね。多分大丈夫です。ゆる、すいません、ちょっとジントさん大丈夫なんでしょうか。まあ、独特だな、なんかちょっと独特ですけども、空気感独特だな。まあでもやっていただきましょう。そうですね、ミルクさんの最初のポーズ、マッチョのポーズです。なるほど、分かりそうですね。さあ準備よろしいでしょうか。それでは参りましょう。ポーズを合わせましょう。じゃーん。あー、あ、まあ、うん、まあリョウさんどうですか。どうしました、どうしました。なんか俺ごめんなさい、ジントさん、はい、これはそれ何のポーズですか。それはおじいさんや、お前それ。これあの一番腹筋見えるんですよ、これ知らんがな。あー、なるほど、なるほど。なんかでも一人だけ手が前に出てなかった。なんとなく4人はね、そうですか、うん、そういうね。じゃあちょっとまず大地と俊太は一緒だったんで、あ、ありがとうございます。お菓子あげますよ。お菓子絶対あげるわ。あの腹筋良かったんで。もうわけわかんない、わけわかんない。俺ら俺ら。どうぞどうぞ。お菓子あげますよ。おかしいぞ。佐野、佐野は？俺ま、ま、佐野はなんかちょっと違かったんだ。あ、違かったんだ。ちょっとね。二人はね、二人はこっち、はい、こっちだったんですよ。うんうん、そう、合ってなかったんですね。あ、そっちだったんだ。ちょっとした違いが。そうですね。変なところで厳しいんだね。大事ですから。まだ分かりませんからね。はい、第二回戦ありますから。それではミルクさん、二つ目のお題はですね、バレーボールです。お、バレーボール。あー、もうバレーはだって。おー。バレーはいけるっしょ。バレーはいけるよ。実際よろしいでしょうか。ではバレーボールのポーズです。ポーズを合わせましょう。お、あ、これはレシーブ、トス、アタック。ちょっと完結してますね。分身するタイプですかね。分身しましたね。役割が分かれましたよ。分かれましたね。3人あったんですがね。ちょっと残念ですね。やっぱりそのはアタックしたかった。アタックしたかったです。やっぱスパイクで点取りたかったんですよね。はい。ちょっとごめん、俺の質問もおかしいよね。いやでも点取りたいよ。アタックしたかったんだって聞くことあるなと思ったけど。したかったよ。うん、まあでも3人合ってましたね。うん、あげるんだ。じゃあ第一位あげます。あ、ゆるいな、おい。あ、もうあげすぎだろ、もう。ジントなんであげるんですか。ありがとうございます。で、重太郎なくてかわいそうなんで2つあげます。どういうこと、どういうこと、わけがわからない。かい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 、どういうこと、どういうゲームよ。いやいや、バイバイじゃないのよ。かいかいかい、どえ、あげたい人やん、もうただ欲しそうだったから。お菓子おじさんで大丈夫。はい、ということで、はい、なぜだかみんなに行き渡りましたと、はい、おめでとうございました。おめでとうございます。ありがとうございます。さあ、続いてのチャレンジ、はい、超特急ゆうき、たかし、しゅうや、まさひろ、アロハ、5人前へ出てきてください。
超特急のね、年下組ですかね、これは。上、そうです、上よ、年下組が今5人、年下組ですかね、いますけれども、次はもう上、これはどうですか、ポーズを揃える自信。いやもうね、絆はバッチシですから。でも結構ね、長い間もういますから、毎日これはもう大丈夫だと思います。お、大丈夫だと。アロハさんどうですか。いやもうゆういちくんの言った通りに、本当毎日のように過ごしてるんで、まあ絶対いけると思います。なるほど。どうですか、しゅうやさんは。ゆういちくんが心配です。あれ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 、その通りです。なんか言われてますけど、まさひろさんいかがでしょう。ゆういちくんお願いします。あれあれあれ、ゆういちさん、そういうことですね。もうそういうことなんですよ。まあでも、まだ分かりませんからね、これからで判明しますから。超特急チーム最初のお題はウルトラマンです。なるほど、ウルトラマン、これはもうイージーね。え、超特急ね、昔を言えばウルトラ超特急やらせていただきましたから、うん、公式に関わらせていただいたことありますか、ね、一乗寺くん、一乗寺智也くん、一乗寺智也くん、一乗寺智也くんです。はい、ありがとうございます。あいつら今雑談してたぞ、今全然聞いてなかったぞ、大丈夫かな。では、はい、5名の皆様大丈夫でしょうか、はい、それではウルトラマンのポーズ、ポーズを合わせましょう。あー、これはまあ、ゆうきさん何ですか。これはもうやっぱウルトラマンビームですよ。ウルトラマンビーム、同じですよね。同じと、うん、ちょっと、あ、ちょ、やめないでください、やめないでください。皆さんまだ止めてください、まだそのまま止めてくださいよ。止めててくださいね。たかしさん、これはまだウルトラマンになってない。ぐんぐんカットですね。ダメやん、じゃあダメやん、これからなる時だよね。ちょっともう一回いいですか、ごめんなさい、もう一回見せてもらっていいですか。せーの、はい。これはちょっと、これは地球守れないよ、こんなんじゃ。まあそうっすね、ちょっと角度的に、だから普通のウルトラマンとティガとの違いとかも結構あるんで。細かい細かい、そこまでいいのよ。そこまで見てないでしょ、今まで。なんで、じゃあ今回はたかしくんにあげちゃう。なんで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 なん、なんかルールおかしいんだけど。どういうルールなの。合わせればいいゲーム。不思議ですけれどね。まあまあまあいいでしょ、うん、まあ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 、ちょっと勇気が。ごめんなさい、確認なんですけど、あったらお菓子あげるって言いました。おっと、ああそういう言ってないな、確かにな、言ってないですよね。言ってないわ。それルールブック載ってます。怖怖、めんどくさい、めんどくさい、解散解散、進めましょう。あ、2回戦まだありますから、すいません、ごめんなさいね、皆さん、はい、じゃあ2回目頑張ってくださいね。はい、さあぜひとも揃えていただきたい。さあ超特急チーム2つ目のお題はゴリラです。あ、これはこれはいけるんじゃないですか。おー、サービス問題。これもうなんか、あ、もう自信満々ですもん。ゴリラみたいな顔してるもん、みんな。おい、早い早い。さあ、それでは行きましょう。ゴリラのポーズ、ポーズを合わせましょう。さあ、どうでしょう。あ、ちょっとやりやがってる。おー、ボーカルは完璧かもな。なぜだか。しかも、手も。なんかボーカルだけ完璧、なんで完璧だ。そのポーズでなんで合うん。アロハと回ってるよ、アロハ。アロハと勇気も合ってるよ。アロハと勇気もまあ若干合ってるか。合ってる合ってる合ってる。マッサヒロさん、これはごめんなさい、何のポーズですけ。顔までやってるな。顔までやってる、彼。顔までやってます。あの、なんでしょうね、通常体制というか、う、ね、何でもない時のゴリラ。そうです、まあでもこれはやっぱ合ってたんで、勇気さん。やった高橋さん。やった。あ、そこの22でね。はい、アロハさんも素晴らしかったですよ。もらえなかったね、まさに。あと春もあげるね。なんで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 、かいかいかい、なんでなんでなんで、孫みたいな。何もう欲しい。ああ、いい、くれるんだ。なわけわかんねえ、みんなにあげんの、あげすぎだろ。さあ、どんだけあるんですか。はい、ということで、まあでも残念ながら失敗ということでしたけれども、はいはい、ちょくちょく会いましたね。はい、ちょっときる皆さんありがとうございました。ありがとうございました。ということで、以上ポーズを合わせましょうでした。坂本さん、お待たせします。はい、さあそれでは競技に戻りましょう。続いての競技は強速トリプルドッジボール。この競技は全員参加で行う競技です。円を3等分したフィールドで3チーム同時にドッジボールをやってもらいます。
1チーム9名で内野に5名、その他は外野でボールがヒットし内野がすべて外に出たら負けとなります。ミルクには助っ人としてチーム S from エビダンネクストからアクネ・ハルセ君、志賀陸君、竹野瀬奈君、山本龍斗君の4名が加わります。頑張ってください。最後まで残ったメンバーのチームに50ポイントが加算されます。それでは皆さんスタンバイをお願いいたします。さあ3面ドッジボールという今まで見たことがない対決、どのような展開になるんでしょうか。さあ何人が内野に入って、そして5名が内野に入り、そして誰が内野に入って誰が外野に行くのか、このあたりも作戦が重要となります。さあ皆さん話し合っていますね。誰内野に入る、誰外野に行くっていう感じで話し合っております。さあそれではジャンプボールから始まりますので、チームの代表者センターの方へ来てください。ボールをジャンプボールから始まります。さあ大事なジャンプボール、誰が出てくるのか。おっとこれは、あれこれ背が高い方が有利ですけど、なんだ、お応援の声が飛んでいます。チーム S、あれあれちょっと見る、分かってるよこれ、分かってるジャンプボール決まりましたか。リュウトが行く、よし。でミルクはリュウト君がジャンプボール担当します。さあそれでは参りましょう。リュウトお願いしますよ。リュウト、うちのリュウトお願いします。お、その俊太のお願いが入ります。参ります。トリプルドッジボールスタート。あ、まずはジャンプボール、リュウトが取っていった。ミルクボール、さあこれはさあ目まぐるしボールが変わっていく。ヒットは、さあボールが、これはガチンコのドッジボール、スーパードラゴン攻撃。さあそしてミルクの俊太が入った。さあアウトアウト、ハルバーガーが高志くんアウト。さあミルク、さあマサヒロくんもアウト。さあ一気に超特急が減ったぞ。結構減ってます。超特急の内野がいいなったのか。そう、おまずい。お、さあ目まぐるしく状況が変わっています。さあ勇気のスロー、やっとアウト。さあスーパードラゴン内野4名、ミルク4名、超特急2名という、おジャックアウト。当てろよ大ちゃん。アロハアウト。アロハヤトがアロハを撃破。さあこれで超特急は内野が勇気のみとなりました。さあ超特急がアロハヒット。アウト。うわ、続けざまにヒットを取っていった。ミルクチームを削られた。内野が3人になったのか。いやきつ。さあ外野が増えている。超特急外野からの攻撃は有利になっている。さあ勇気が内野から狙いを定めて、さあ外野に出すのかヒットを狙うのか、かわして、あっとこれはチャンス。先輩にボールをパスしてしまった。優しい春。さあミルクがパスの連携からどうか。ここで超特急が敗れた。さあこれでスーパードラゴンとミルクの一騎打ち、はい、さあミルクの内野サブ、うお強烈なスロー。スタッフには当てないでね。さあミルクがボールを持った。すごいですね。スパドラの内野3名。さあ後ろ危ないと。さあ気をつけてね、後ろお客さんですよ。拮抗している両チーム。
さあチームミルク佐野隼人がボールを持って歓声が上がる。さあ強烈なスロー合わしていった兵馬。さあボールが入って嬉しいけどね、ちょっとね気をつけてください。さあ隼人のスロー、ヒットジャストアウト、外に出る。さあここでちょっと3分が経ちましたので、さあボールを1つ追加させていただきます。ボール1つ追加で、さあここでボールが2つになって、ボールを1つ追加させていただきます。ボールが2つになりました。ボールが2つになってます。さあボールが2つになっています。ワンバン、ワンバンです、ワンバンです。ノーヒット、ワンバウンド、ボールを2つ抱けるの有効に生かしたい。さあ2つ保有しているミルク、有利にゲームを運ぶことができるか。さあ1対2の状況、アウト、ミルクの優勝、チームミルク。さあということでチームミルクは50ポイントが加算されます。さあおめでとうございます。さあ一旦お席にお戻りください。さあ皆さん、ウィニングランが起こっていますが、ウィニングラン、ウィニングランも早々に、選手の皆さんお疲れ様でした、席にお戻りください。さあ絶好調のミルクです。強いですね、に2チーム引き離しましたね。上広がりずのお二人見ていていかがでしたか。いやちょっとミルクが今ダントツでちょっと抜けちゃいましたけど、ね、まだまだ逆転のチャンスありますからね、はいはい、ミルクは100点を取っていますので、はい、大きく他チームを引き離しました。さあ総合得点も気になるところですが、こちらのコーナーに参りましょう。ちょうど級の凌駕かい、よろしく。いやせーの、ミニミニ選手権。今回のミニミニ選手権何ですか。今回のミニミニ選手権はヒップ相撲選手権。え、尻相撲じゃなくて、スポーツマンヒップなのでヒップ相撲です。わかりました、ルールをよろしく。はい、こちらに男性2人がやっと立てる大きさのミニミニ土俵を用意しました。背中合わせで立ち、お尻とお尻でぶつかってもらい、土俵の外に出たら負けです。各チーム代表者1人ずつで対戦してもらいます。では最初の対戦はスーパードラゴンジャン VS ミルク佐野、2人は前に出てきてください。さあちょっとね、2人ともドッジボールで若干体力、おっとジャンさんがすごいですが、でちょっとジャンから聞きましょうか。自信のほどどうですか。自信のほどは、俺はハヤトがここに向けて練習してることもよく分かってるし、熱量も伝わってるけど負けねえよ。ラッパ、なるほど、あラッパか。じゃあ佐野さんどうでしょう。そうですね、僕グループのチームカラーがピーチヒップピンク岡崎っていう名前なんですよ。ピーチヒップピンク、ヒップって入ってるだけあって、やっぱここは負けられないぞと。プライドがあるということですね。すいません、ジャンさんの応援がいなくなったんですけど、はい、あれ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 、大丈夫ですか。それだいぶアウェイな、あーちょっとね、まあその仲間はさっき伝言で頑張れよって言ってくれたし全然問題ないです。なるほど、承知いたしました。あ、いますよ、ほら、その俊太が優しいね。俺俺、お前俺、うん、お前あーね、ジントもいるね。俺よかったね、頑張れ。さあそれでは参りましょう。それではいきますよ、参ります、発球よーい、残った、おー、ジャンさん、あれ、勝者は佐野、佐野選手の勝利です。わお、さあ佐野選手、今のお気持ちはいかがでしょう。そうっすね、なんか別に感じなかったですね。なんか何がいたのかな人って感じ。もうやったら勝ってたっていう。なるほど、ジャンさん、ジャンさん、すごい言われてますけれども、悔しいです。
なるほど、普通の感想ありがとうございました。じゃあちょっとジャン君頑張ったんでお菓子あげます。2個、3個。まあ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 、もしかしたらまあもっと勝ったらあるんじゃない、ね、はい、でしょ、うん、優しい。さあ続いての対戦参りましょう。超特急の拓也 VS ジャーン。ね、3人の総当たり戦ということで1人ずつですね 2回戦させていただきます。なるほど。で意気込み聞いていきましょうか。ああジャン選手いかがでした。先ほど負けてしまいましたけれども、まあ、あのさっきで勝つ方法を全部分かったんで実行するだけです。なるほど、研究だったと。自信満々。さあ拓也選手いかがでしょう。まずお尻の位置が違います。腰だね、ちょっと身長差が。でも逆に言うと下からこう突き上げられるんじゃないかなっていう部分もありますけれども。ああ確かに確かに。やってみます。なるほどですね。ゆる大丈夫かあいつ。さあ両者準備はよろしいでしょうか。では参ります。はっけよーい、残った。うわー、おおあれあれ、拓也選手いかがでしょう。ちょっとやってみたら勝ちました。なるほど。すいませんすいません、ジャンさん何かありますか。なんもないです。じゃあちょっと、うん、あれジャン選手頑張ったんでお菓子あげます。なんで負けたら得するん。なんでそんなあげんの。あげすぎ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 だよ。多いって。あげすぎでしょ。多いよ、なくなっちゃうから。人数分今いないんで人数分配っとるわ。でジャンが人数分あげとこうと思う。マネージャーみたいなことしとるわ。優しい、ありがとうございます。さあそれではさあ次の対戦はですね、最終戦ですね。これが最終ですね。チョドキューのタクヤ VS スサノン。これはもう勝った方がですね、優勝ということです。勝者と勝者ではどうぞ。これは分からんな、まあ、実質決勝戦ということです。決勝戦ですよ。いやごめんなさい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 。それだとね、あ挨拶だったのね。よかったよかった、そっちの向きでやるんかと思ったね。佐野選手いかがでしょう。そうですね、拓也くんのお尻好きなんで、拓也くんのお尻触れて嬉しいです。気持ち悪いよ。なるほど、拓也選手いかがでしょうか。気持ち悪いです。なるほど、気持ち悪いということですけれども。いいですよ、今のがダメージになったかもしれません。確実にもういい勝負が生まれますね、うん、お互いが今精神ダメージを与え合っている。なるほど、もう始まってますからね戦いは。では参りましょう。ちゃんと来てもいい。はっけおい、ちょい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 、次やったら反則ですよ。厳しい。はっけおい、残った。いやいやいや、勝者佐野、佐野選手優勝です。さあいかがでしょう。めちゃめちゃいいお尻でした拓也くん。気持ち悪いな。なるほど、残念ながら負けてしまいました拓也選手。やっぱり気持ち悪かったです。なるほどですね。終わってもなおね戦いは続いてるんだ。普通に拓也なんか一回服掴んでたよね、なんかビヨーンってなった時服掴んでたよね、ガチね。反則もありましたけども結果優勝ということで、はい、まあでもね、あ、お菓子をあげますよ拓也さん。カイさんどうぞ。カイさんカイさんカイさん、じゃあ豪車の分の4つでいいですか。はいはい、ありがとう。大丈夫かな、欲しがってる気がする。ナオヤの分も。あれカイくん、はい、カイくん、あ、じゃあ応援頑張ってたんで、あげますね。ありがとう、あ、これめっちゃうまいやつ。はい、カイくん、なんですか。俺が優勝したんだけど、カイくん、僕が欲しいです。はい。優しい。はい、ということでお疲れ様でした。いや素晴らしかったです、ね、素晴らしかったですね。佐野選手ちょっと強いですね。ドッジボールもそうですけど、うん、大活躍じゃないですか今日。素晴らしいですね。何でしたっけ、
何でしたっけ、オードリーヒップバーンでしたっけ、何でしたっけ、全然違います、偉人です、それ何でしたっけ、あのピーチヒップピンク岡崎です、ピーチヒップピッピッピーね、オッケー、ありがとうございます、なるほど、はい、ということで以上ヒップ相撲選手権でした、坂巻さんお返しします、お願いします、はい、坂巻です、ありがとうございました。さあではここで前半戦の合計得点を発表いたしましょう、よいしょ、各チームの合計得点はこうなっております、チームスーパードラゴン前半の合計得点は10点、チームミルク前半の合計得点は100点、いやすごい、チーム超特急前半の合計得点は20点ということになっております。さあしかしまだまだ後半戦で逆転は可能です、最後まで諦めずに頑張っていただきたい、はい、いよいよ後半戦といきたいところですが、その前に皆さんにはハーフタイムショーをお楽しみいただきます。まずはこのグループです、エビガンダイ運動会盛り上がってるかい、ダンポー街から街へもワンポイントワンポイント引きざる足誰かのサインで傾くよ fine I'm ready to fly high Yeah I'm ready 本当すれば Day も change to day 飾り出す虹がカーテンとカースビスにキスでキスケミチのチース So make my happiness So smile ありえないことをしてみよう、それが生はどこさあなんだろう、論明も人生もどれも君次第We don't need a party Moving on, moving on バレちゃって君となら We don't need a party Moving on, moving on バレちゃって君となら We don't need a partyLadies and gentlemen, listen to my evidence. Always 楽しみたいよ、そう Boogie ride, boogie ride, yeah 雑な風向きを避けたい時には落ち込むよ部屋の中でも普通には上向くために Walk in my time ありえない悲しさ揃えるの捉え方にそうする180度どれも君次第 We don't need a party Moving on, moving on バレちゃって君となら We don't need a party Moving on, moving on バレちゃって君となら We don't need a partyもしてみよう、それが名も音なんさあなんだろう、運命も人生も誰も気にしたい Yeah! バッテイ Hey! ムービーのグービーの君となら We don't need a バッテイライブ行きてスーパードラゴン圧巻のパフォーマンスでした、ありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございます。続いてはこのグループです、チーム S from エビダンネクスト、を見てると自然とね、尻尾が横にフリフリと、でも飛びついたりしないよ、
君が手を差し伸べてそばに来てもいいけれど精一杯で愛してねじゃないとそこ向いちゃってどこかへ行っちゃうぞ本当は君の笑顔に虜だよもっと好きになってよ寂しいだなんて絶対忘れないからさねえねえねえ弾け飛ぶ想いだからハッハッハッギュッとしてほしいラッラッラ大好きをあげる僕だけ見てそらさないで愛しさあふれるでしょねえどんどん夢中になって守ってあげたくなるでしょ不意打ちを手取りキスやっぱ君は僕が守るよ一生懸命ずっとずっと悲しそうな君匂いで僕はわかるんだ寄り添ってあげちゃうからさいい子いい子していいよ涙を消せなくたってペロって拭いてあげるからくすぐったくて思わずね笑顔になっていいんだよこんなに好きになったの初めてメンズなんかするんだよ僕だけずっと見て視線外したりしちゃダメだからな止まらない想いだからハッハッハッギュッとしてほしいんだったんだ大好きをあげる君の笑顔ご褒美だよ優しい微笑みに行くいつだって欲しがってわかりけなけ可愛らしいでしょ後ろからハグ曇りをたくさんあげるよ一生懸命ずっとずっと君と出会えた奇跡は永遠の宝物だよね本当ありがとう僕のことを見つけてくれていつもハッハッハッギュッとしてほしいラッラッラ大好きをあげる僕だけ見てそらさないで愛しさあふれるでしょねえどんどん夢中になって守ってあげたくなるでしょ不意打ちをデコにキスやっぱ君は僕が守るよ一生懸命ずっとずっとチーム S プロムエビダンネクストのみんなでしたフレッシュさあふれるグループでしたありがとうございました続いてのグループはこのグループですエンジョイラブリーフルチューザーフシハピネス降りるかハミガベガクトドダソディアグループヘルプ全員の幸せ混ぜ混ぜ混ぜミリオンいいねいくよクラップオッケーなんだかわかんないことでへこむ日だってあるよねあるねあるね大事なのはモチベーション小さな好き集めてさまざまな幸せで溢れているから君だけが楽しめる何かを見つけられた月から金までお疲れ休日はイエローしちゃいませんかよくできましたと自分を褒めてちょうだい行くよ味わい尽くそうブギウギ君がいるからね楽しめるのさ美味しい眠り
ちら君と I love you すごーレジェーター不思議発見降りるかやってよディクトゥー渡せてやブルークヘルク世界中の幸せまぜまぜまぜ山から谷へ急降下そんな日もあるよみんなみんなみんなな、またほら愛の上チャージしよう心まで僕がいて君がいて音楽があれば何ももう他にはいらないさあ体揺らしちゃえばクーヨーリーユー月から金までお疲れ休日はイエローしちゃいませんかよくできましたと自分を褒めて上手味わい尽くそう無理はない月から金までお疲れ休日はイエゴしちゃいませんかラブ的キュン的君のライフゴーゴーにちょうだい君をちょうだい時代不思議発明降りるか何やってアティトゥトゥ出させてやる幸せませませさすがのパフォーマンスですミルクのみんなありがとうございましたありがとうさこのハーフタイムショー鳥を飾るこのグループをご紹介しましょうはいこのグループです一瞬の閃光から素朴が行くべきお楽しみはこれからダブルテンパって作っていきましょうせーのはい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 期待不安の未来が今動き出す確かな願いがここにあるから Go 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 goはい、僕は戦うきらめく強さがガードにやっと赤いを繰り返しながらビリコールでパッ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 振り切った機械の中の声で僕は強くなる諦めたくはないから尽くす先行から Let's fly Back way お楽しみはこれから春の幕開け駆け抜けるウィルドは無限大な世界音で今を感じて目を開くんだたとえ誰が相手だろうと僕は戦う胸に秘めた引き払うドンストーケットじゃもっかいまず世界で行くよバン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 君秘められそしてさよく打ち破れ僕は逃げないよ打ち破るものを奪うから勇気なくすんだよ踏む決して恐れることもなく今今から渋谷とたかしが歌いますぜひみんなで捧げてほしいと思います皆さんいいですか行きますよ捧げろ振り
ですけれども、はいはい、本日、はいね、とあるグループが、はい、8周年お、はい、メジャーデビュー1周年を迎えたと素晴らしい、素晴らしいということで、ミルクさんお、ちょっとこっちの方に来ていただきいいですか、はい、ありがとうございます、もちろんです、お、さあさあさあ、白がピンクに混ぜたいちごミルクですね、お、ありがとうございます、お、確かに私ですか、美味しいよな8歳になりました、8歳、はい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 、そうか、でもなんかちょっとびっくりですよね、超特急側としても、そうね、もう8年経ってるんだっていう、確かに、そうですね、そうですね、本当に人によってはね、ちびっ子の時からね、そうだね、はい、やってるメンバーもいますから、どうですか、そうですね、8周年を迎えてみて、はい、実感があったりするんですかね、まあそうですね、やっぱ この8年はまあ本当濃縮というか、すごく濃厚で、まあまあいろんな、なんか飲み物みたいな野菜ジュースみたいになってる濃縮還元みたいな言い方しましたけど、還元はせずに本当に濃密で、こういろんな人との出会いだったりとか、本当にいろんな人への感謝ってものを改めて感じた、すごくこの8年をなくしてはミルクは本当にこれから成長していけないんじゃないかっていうぐらい、本当に大切な1年、うん、8年を過ごしました、本当ありがとうございます、本当に皆さん応援してくれてありがとうございます、おめでとうございます、ありがとうございます、ちょっとさ、はいはい、せっかくな8周年でしょ今日、はい、そうですね、せっかくならもう一曲やってよ、あれ、いいですか、ね、聞きたい、みんな聞きたいよね、ほら急すぎますって急ですね、あれ、いやなんかバンドリポ突然何の下手くそだ下くそ言っちゃったねでもせっかくならやってよ、いいんですか、ぜひ、すいません本当にお願いします、トトキューファンの皆さんもスパドラファンの皆さんもすいません本当によろしくお願いします勝手に俺ら8周年だってもう一曲歌わせてくださいって言ってるすいませんね、お願いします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 、で、あれですね、ここからちょっと一個配信をね、あーあーそうですよ、ちょっとね、せっかくなんでちょっと前あのミルクの8周年を今日来れなかった方も多いっていうのを聞いたんで、うん、ちょっとミルクの公式アカウントのインスタライブで配信しようと思います、はい、今から、そうそうそう、急ですけど ね、 ね、まあ、なんか近くで見たいなって方は今インスタライブ見てもらって、はい、こうやっておおすごい肉眼で見れるのに肉眼見れるいきますか、ちょっと大丈夫ですか、もう配信は OK、 OK、 準備 OK、 はい、ということでね、この曲ちょっとこの前、うん、インスタの皆さんにもちょっと挨拶してもいいですか、挨拶する、いきなりだとちょっとだけね、じゃあ佐野飯の挨拶してきて、いつもはいどうもっていう、いやもうやった方がいいっぽい、時間ないやろう、やるか、インスタライブの人もありがとう、8周年ありがとう、本当にありがとう、これからもよろしくね、それでは、寿太郎くんが大好きな歌を歌います、それでは聴いてください、恋が始まる、恋が始まる、鳴かなる鼓動が君に届く、数センチ手前おいでスタートライン、思いを言葉にして君が過ぎた見つめる
くれるならこの瞬間をどうか盛り上がっていきましょう。恋が始まる高鳴る鼓動が君に届く数センチ手前輝いていた応援してくれてありがとう。ありがとうございました。ありがとう。いやー本当皆さんすみませんね、このお時間ありがとうございます。エビダンの皆さん、すみませんでした。エビダンじゃないや、スパドラと超特急の皆さんとミルクの皆さんも、いやー嬉しいね、こんななんか皆さんにお祝いしてもらうことないんで、ね、ありがたいね、はい、嬉しいわ。あ、コウキどうだった。コウキ、え、俺らミルクどうだった、つか俺どうだった今日どうだった。いやお前よ、芸歴俺の方が上なんだからお前敬語使えよ。ハヤトダメ、ハヤトダメ、ハヤト、やめろやめろやめろ、なんて言ってこまくわ、大丈夫、ダメでしょ、ダメでしょ、やめろやめろ、敬語使え、止めて、みんな止めて、おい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 、何何何、やばいやばい、ハヤト止めて、ハヤト、これこれ何なの、これすごいすごい、ああああ、すげえ脱がされてる、大丈夫、すげえ脱がされてる、何、ハヤト待って待って、え、俺もやめて、何だ、みんな言うことなさすぎて喧嘩をやめてしか言ってない、喧嘩しないで、何してんの、喧嘩しないで、おい入って敬語使え、喧嘩なくね、おい怖くね、待ったよ、せーの、タカ君お誕生日おめでとう。Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
やだ、ありがとうございます。わら、わら、すごい、おめでとうございます。すごいっすよ、おいおいおい、すげえかっけえ。あら、緑、あー、咲夜くんだ、緑ケーキや、かっこいい。ありがとうございます。すいません、すごい、お願いします。さあ、どうですか。え、マジ、いや、最後の方は分かった。分かっちゃった。長いんですよ、あのね、ごちゃごちゃしてる間ですっごい緑が見えてる。ハヤトが必死に着替えてた。俺か。全然抜けなかったわ、俺。いや、でもすごいびっくりした。本当にありがとうございます、皆さん。おめでとうございます。じゃあ、さあ、早速お願いします。カメラに向かって一気に吹けるかな。大丈夫ですか、どちらのカメラで。いけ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 、ちょっとストロークが長いから。おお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 めでとう、おめでとうございます。28歳だって。28歳、28歳、どうですか、抱負とかあります。抱負、え、今年の抱負をほらカメラに。そうですね、すごい今日、まあ、まだ終わってないですけどめちゃくちゃ楽しかったので、まあなんか1年に一度やりたいなと思いますし、はい、すごく幸せです。ありがとうございます。おめでとうございます。おめでとうございます。タクヤ、本当におめでとう。ありがとうございます。ピンクのみんなも8周年おめでとう。おめでとうございます。そして各チームの皆さんも素晴らしいパフォーマンスありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。後であげるからね。ここから後半戦もガンガン行きましょう。続いての競技は難関二人三脚障害物競走。いやー、バタブキ。この競技は3チームが同時に行う競技です。各チーム代表者2名が二人三脚で障害物競走を行います。3チーム一斉にスタートします。1位には50ポイント、2位には30ポイント、3位は0ポイントです。さあ注意点です。途中足の留め具が外れてしまったペアはその場で直してから再出発をしてください。そしてコースには4つの難関があります。1つ目は足つぼシート。痛そう。さあ続いては2つ目輪投げ。2人とも入ればクリアです、ね、2人とも入ればクリアです。さあ続いて3つ目は2人の顔でボールを挟んで仲良く移動します。楽しみですね。さあそして最後は2人ともが粉の中のアメちゃんを探す、そして探し出し口に含みゴールまで進むやつという、これらすべてをクリアしなければなりません。さあそれでは各チーム代表者2名を発表いたします。チーム超特急たかしはる、チームミルク吉田仁と佐野隼人、ちょっと不服なのか。さあそしてチームスーパードラゴンからは古川剛、柴崎楽、呼ばれた皆さんはスタンバイをお願いします。さあスタート地点こちらでございます。どうぞ。さあ二人三脚でございますので、はい、コンビになりまして足を紐で結んでいただきたいと思います。はい、足を紐でね、あ、各色に分かれてます。色に分かれております。どうぞ。青、白、赤と分かれております。はい、さあ各チームは靴を脱ぎまして、足でお願いします。足つぼがありますので、足つぼあるから靴を脱いでくださいね。
裸足でお願いします。はい、裸足でいきましょう。さあ、うん、なかなかね足をお互いにくくり合う映像はもうあまり見れないと思いますので、貴重な映像でございます。この2人の息が合ってるかどうかが勝負の鍵を握っております。あ、早かったです。あ、つけるの早いですね。いいですね。スーパードラゴンはもう練習を、これは息が合ってます。これは期待できそうだ。2文字、2文字、名前1文字、まだまだですからね、うん、足踏みはできてるんですよ。これは息が合ってますね。ミルクも合ってますね。いいですよ。さあですね、それでは準備できたようなので参りましょう。1についてよーい。さあ、始まった。2人三脚、まずは足つぼシート。痛い。ミルクが一気にいった。来ましたね。痛がっているスーパードラゴンも輪投げに到達。そして早々にミルクが抜け出す。さあ、ボールゾーンに行ったぞ。さあ、顔で挟んで仲良く、ハヤトとジンコが打ち切り。超特急は輪投げで手間取っている間に、おーっと、真っ白だ。スーパードラゴンが2位を爆走。真っ白だ。早くもアメちゃんゾーンに突入。超特急頑張れ。白い顔になってる。面白い感じに白い。あ、雨ある？スーパードラも白くなってる。雨ありますね。オッケー。ハヤトが白い。超特急頑張れ。ハヤト君、雨オッケー。あら、スーパードラゴンも雨を探している。あ、いけたいけた。さあ、ハルとタカシもようやくアメゾーンに到達。そしてミルクが抜け出した。ダントツで1位を。さあ、ミルク1位。獲得。1位はチームミルク。さあ、そして2位争い。おっと、タカシから何かが吹き出したぞ。すごい。いい感じです。いい感じ。いい感じでございます。どっちがどっち、誰が誰。ちょっともう真っ白です。真っ白。誰ですか。誰が。そんなない。そんなに探せませんか。そんな見つからない。どっちもし、みんな白くない。誰誰誰誰誰。あなた誰ですか。あなたも誰。あ、一個あった一個あった。さあ、いや、すごいね。じゃあミルクは誰。待つのも辛いね。ないかがちょっとわからない、ない。ライン君は見つけている。つよし君が探している。これないんじゃないかというアピールか。ないんじゃないか。ないんじゃないか。さあ、たかしもちょっと見つからないでしょうか。さあ、もうあんまりアイドルのそういうとこ見れないですからね。いやいや、もうこんなないことある。もうミルクがベンチに帰ろうとしてます。ミルクがもうちょっと、もうそうね、1位はもうぶっちぎりでミルクでしたから。そんなないかな。まだ雨を探している。やったー、あった。誰誰誰。さあ、ちょっと誰ですか。あなた誰。春も見つけたので、さあ、2位が決まりそうだ。あー、見つかった。両チーム見つかった。見つけた。さあ、最後の人は最後。どうなる。さあ、超特急が2位。超特急が2位。危ない危ない危ない。スーパードラゴンが3位及ばず。というわけで、はい、二人三脚障害物競争は、はい、1位チームミルク50ポイント獲得。さあ、いかがで、誰ですか。さあ、2位はチーム超特急。2位が超特急。30ポイント獲得。真っ白で誰が誰か分かんない。チームスーパードラゴンってか誰。残念、0ポイントという結果となっております。さあ、1位のミルクから、まずは隼人君いかがですか。半端な喉、これ喉をやられてます。なんて言ったんでしょうか。どうした。さあ、いかがですか、ジント君。いや、もうほんと歯パンパンなんですけど、今粉が。いや、でもね、すごいやっぱチームワークで、俺らね、結構家で2人でなんかこうミルクどうしようかなとか会議するんですよ。だその時みたいになんかこう結構息合って感じだよね。ごめんなさい。いいこと言ってもらったんですけど、はいはいはい、内容が、ね、反しましたね、はい、雨のせいで。いや、でも優勝ですから、おめでとうございます。さあ、聞いてみましょう。2位の超特急、これはハルくんでいいですか。ハルくん、はい。はい、あの、ゲロまずいです。このめちゃめちゃまずいです。さあ、たかしくん、
鼻の穴まで行ってるな。口の中でクッキーができそうです。似合ってるの、ね、なんか。なんか似合ってるよ。さあ、スーパーボロボン、3位です。はい、頑張った ね、 ね、うん。隣の人誰ですか？隣の方はどなたですか？おじいちゃん。俺の芸能人生すべてかけました。報われない、報われなさすぎる。おじいちゃん、最高ですから。開けましたこれ。というわけで順位はこの通りになりました。1位のミルクさん、おめでとうございます。ちょっと強いね。さあ、それでは次の競技に行く前に、じゃあもう取っていいよ、うん、取っていいよ。大丈夫ですか？こちらのコーナーに参りましょう。超特急の凌駕かい、よろしく。せーの、ミニミニ選手権。はい、今回のミニミニ選手権は何ですか？今回はですね、お絵かき伝言ゲーム。なるほど、お絵かき伝言ゲーム。はい、カイさん、ルールを説明お願いします。はい、チームの代表者5名で挑戦していただきます。お題を出しますので、その絵を30秒以内で描いて次の人に見せてください。次の人は何が描かれているかを予想して、自分も30秒以内で絵を描いてください、うん、そして最後の人も絵を描いて、その絵のお題を発表していただきます。見事おでんが、おでん、おでん、お題が、お題がね、伝言できていれば成功です。うん、なるほど。あの、ちょっとごめんね。おい、お前ら、おい、バイバイキャーじゃねえんだよ。ルール説明してんだ、こっち頑張ってな。おい、聞いてくれよ、頼むわ。お前らか、誰ですか、いいから怖い、ピースすんな。はい、ということで早速やっていきましょう。最初の挑戦はスーパードラゴン、レオ、ヘビ、ソウゴ、ゴーキ、ラク、5人前に出てきてください。ちょっとね、誰だか怪しい人もいますけれども、順番はこれで大丈夫ですか？大丈夫ですか？大丈夫です。ラクは絵が上手いですからね。あ、そうなんだ。もう全部上手いですよね。任せてくださいね。連載ありましたよね、はい、ね、あのミュージックアップ数でね、もう詳しい、読んでましたよ。ありがとうございます、はい、詳しいね。どうなんですか、他に絵が得意な人、得意な方いますか？あ、コウキくん。いやー、まあこの人たちよりは上手いかもしれないです。なるほど、そういう系ね。おい、敵作んなよここで。なんでやねん。はい、じゃあどうですか？僕は、猫の絵は得意です。なるほどね。猫、それ言ってる。猫が来ればいいということですね、はい、だいぶ賭けだ。僕はジンというよりはもしかしたら上手いですね。ジンとちょっといないんで、ごめんなさい。あ、いないわ。ちょっと悪口言ってますこの人。あ、陰口だこの人。悪口、話変わった。あ、筋肉が陰口してるわ、ね、本当にやめてくださいよ。ソウゴくん、いかがですか？まあ、僕も電車の絵だったら描けるんですけどね。これはそうなんですよ。来るといいですね。そんなことないんですか？わ、ね、かんないですけど、うまそうなイメージはありますけどね。どうなんでしょうね、ちょっと未知ですが。はい、はいはい、じゃあ早速やっていきたいと思います、はい、それではですね、トップバッター以外の4人はお題を見ないように目をつぶって下を向いていてください。会場の皆さんもですね、はい、口に出して言わないようにお願いいたします。ね、じゃあお題を発表させていただきます。こちらです。なるほど。こちらですね。はい。はい、ではお題にまつわる絵を描いてください。大丈夫ですか？はい。30秒です。30秒。スタート。さあ、どうなんでしょう。今のフォーンが聞こえたらね、次の人。振り向いてくださいね、ちょうど30秒なので。あーでも、あーでもいいんじゃないですか。かわいい、かわいいけど、あーでも、うんうんうん、なるほどな。ちょっとむずいかな。さあ、次の方。さあ、コウキさん、はい、書いてください。じゃあ、ラクはちょっとしまったりと隠しててくださいね。あ、伝わったのか。さあ、ちょっとこれ難しいんじゃないですか、うん、どこで変わるか。
ね、あのブルーの皆さんは誰が絵が上手くて誰が絵が下手かとか分かってるかと思いますけれども、ね、さあ続いての方は、もう30秒始まってますからね。さあ分かったんでしょうか。どうなんだ。あやばい。あなんか時間結構経ってますよ。うわあ。うん、なるほど、そういうことですね。なるほどね、そういうことなんだ。さあ続いての方はレオ。さあレオさん。オーマイガー、怖いな。これはね、例えば絵が下手くそでも、うん、汲み取る力とかありますから、あ、これはこういうことを書いてるんだなっていう、うんうんうん、伝える力もね、そう大事ですからね、意外と。さああと数秒ですよ。さあ時間ないですよ、レオさん。さあラスト、伝わるのか。おお、なるほど。これはどうなんだ、果たして分かったんでしょうか。すごいですね、皆さんの手拍子が。ありがとうございます。な、これがそれだ、手拍子に聞こえるんですよ。そうなん、すごいね、楽だね、手痛くならないで済みますね。確かに、うん、あー終了。さあ終了です、ソンさん終了です。終了。さあ伏せてください。さあ、はい、ということで、あちらのそちらの方からじゃあ絵を見せながら、うん、何の絵を描いたか、はい、発表していただきましょう、はい、ではソーゴさん。エスケボーに乗ってる犬。怖っ。残念。あら、これさあではレオさん、何を描いたのか、はい、お願いします。スケボーに乗ってるネズミ。ネズミ。これで残念。あー残念。いや、わかんねー。では颯さんお願いします。自転車に乗ってるミッキーマウス。おっと残念。違うか。ではコウキさんいかがでしょう。自転車に乗ってるネズミ。あ、ダッシュダッシュです。ごめんなさい。あ残念。何では2人目の時点で。ではラクさん正解発表をお願いいたします。自転車に乗ったクマです。クマかー。あー、じゃあお前や。クマでかい。お前や。これはどこだ。コウキさん何ですか。いや、ちょ、耳がでかくない。耳でかくない。ちょっと大きくない。ちょっとコウキさんの見せてもらっていいですか、前に。うん、ほら。マジよ。いや、でもマジよ。まあでも同じ絵か。どっかで、なんかヒゲが生えたよ ね。ちょっとヒゲ、ちょっと一回ハヤテの。ハヤテでか。ハヤテのいいですか。あ、生えてないな。怖っ。まあでも、なんだかわかんないですけどね。そして、レオ。レ、これです。ここだ、ここです。あ、そこだ、ここで生えた。ここだ。ヒゲが生えた。ここにヒゲ生えたわ。で、スケボーになったんだ。スケボーになってるわ。乗り物も買ったんだ。スケボーおかしいやろ。いや、もう自分の趣味やん。で、ソーゴが。サドルダイブ。あー、なるほどね。まあ、なんかな、なんだろうな、20年前ぐらいにネットでいたな、こういうキャラクターなんモナーですかね。いたな、こんなやつ。モナーですね。懐かしいな。残念です。あ、残念ということで、まあ、でも頑張りましたよ。よくね、ナイスファイトでしたけども。カイさん、これはもう頑張ったので皆さんにあげましょう。どんだけ持ってんだそれ。やった。あげすぎだろうな。ありがとうございます。あげるのみんなよかったね。参加賞ですかね。はい、ということで、ね、よく頑張りました。挑戦は失敗ということで。残念。はい、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ、続いてのチャレンジいきたいと思います。超特急いきますか。さあ、続いてのチャレンジは超特急ゆうき、はる、しゅうや、まさひろ、アロハ、前に出てきてください。チーム新面ですね。新メンバーチームだこれ。はい、じゃあ新メン5人が、あ、よかったね、誰か分かるようになったね。よかったよかった。順番はどうですか。
ちょっとね、髪の毛髪色チェンジしましたけど、うん、シルバーバックの大丈夫順番決めてくださいね。順番決めてください。いいの結構みんな大事ですからね。一人目は、まあ、大丈夫ですか、ゆうきそこでいいの、ね、いいのこれあざす大丈夫なんかな。大丈夫、最後はあんまりあれですよ、うん、絵のうまさはあんま必要とされてないですよ。大丈夫ですか。うまいの、いいの、うまい、うまい。ちょっと揉めてますけれども、じゃあ、ゆうき戦闘行きましょう。こうしましょう、こうしましょう。絵が上手いんだもん。ずれてね。大丈夫、もね。大丈夫ですか、この順番でいいんですね。はい、はい、じゃあ、早速行きましょう。それでは、皆様、そちらを向いて顔を伏せてください。お題を見ないように、下を向いていってください。簡単なの、こい、簡単なの。では、お題を発表させていただきます。お題はこちらです。じゃじゃーん。おい。なるほどね。OK でしょうか、ゆうきさん。はい、では、参りましょう。お願いします。勝負一発目。それでは、行きます。よーい、スタート。頑張れー。おーおーおえ、うん、あ、でも、ですよ。どうですか。はい、次の春さん、どうぞ。春さあ、すぐ書いてくださいね。30秒始まってますからね。30秒始まってますよ。さあ、書いてください。30秒、カウントダウンあれですよ。ゆうきさん隠して、ゆうきさん隠して。もう、はい、もう始まって、始まってます。あと15秒ぐらい、15秒ぐらいだと受け継いちゃった。あと5秒くらいだよ。さあ、さあ、渋谷さん。いや、でも数書いてくださいね。始まってますよ、30秒。さあ、隠してください。隠して、はい、隠して、春隠して。まあ、でも隠して、感じろ渋谷、感じ取って。頑張れ行くんや。渋谷、感じ取って、じゃないの。渋谷、感じ取る。さあ、どうでしょうか。5秒ぐらいだよ。もう時間ないですよ。さあ、終了、本日のご覧ください。さあ、隠してください。まあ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 、どうなるんだ、伝えられるかね。背景でね、タクヤがなんかボールで遊んでましたね、今ね。後ろの方で。さあ、間もなくですよ。さあ、終了。アロハ、アロハさん。野菜？野菜いいな。あ、どうなんだ。アロハさん。頑張ってください。時間ないですよ。意外とみんな怖いね。さあ、終了です。さあ、皆さんも伏せてください。さあ、どうぞ伏せてください。終了です。アロハが何を書いたか。さあ、それではじゃあアロハさんからね、何を書いたのか見せながら同時に発表していただきましょう。どうぞ。はい、日光浴してるライオン。やライオンやばい。残念。残念ながら。では、まさひろさんお願いします。日光浴をするライオン。うわ、なんかうまいな。残念。まあまあまあ、では、しゅうやさんお願いします。動物園にいるライオン。どこが動物園。いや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 。残念。では、はるさんお願いします。大阪万博とひまわり。残念。さあ、では擬人化前すごい人。ゆうきさん、正解を発表してください。東京タワーを見ているライオン。わりかしこれうまくライオン伝わってるもんね。うん、
これ割りかしいい方だと思う。これはいや勇気にしてはうまいと思うよ本当に。うんうんうん。一回ひまわりを経由してもう一回ライオンになってるんで。ライオン伝わってません。ひまわりになっちゃう。だもう一回ちょっと見せてください皆さん。ちょっとどこで崩れたんだこれ。いやあるじゃない。なんかね。なんだろう。春秋夜で完全に崩れた感はありますよね、うん、建物がだって太陽になったもんな。もうあ、なんで下のあの建物の部分描かなかったんですか、秋夜さん。檻だと思いました。え檻あ、檻だと思ったと。なるほど、檻ね。はい。はぁ、なるほど。なるほどな、でもライオンは最後まで伝わってましたね。そうですね、うん、でも喜んでますけれども、どうですか彼らの頑張りは。まあでもこれは、うん、そうですね、お菓子あげましょう。 あげるんですね、全員にね、素晴らしい。ちょっとね、嬉しいです。ちょっとハルさんごめんなさいね、ちょっとすいません。あれ、ハルさんにはすいません、ちょっとハルさんの分はちょっとアロハさんにあげるんですね。ちょっとないですけども、すいませんね。おめでとうございます。さあ、ということでまあね、はい、残念ということでありがとうございました。ありがとうございます。さあ、ではさあ、続いてのチームいきたいと思います。続いてはミルク、5人とも前へ出てきてください。ね、あのさ、絶対カイ君配分お菓子間違えたよね。もうないじゃん。え、お菓子ないじゃないですか。どうしました、どうしました。お菓子は、え、あれ、カイ君に、うん、それ最後にボケようと思ってたから、うん、今言うのつまんないって言われました。マジごめん、つまんない。もういいです。はい、大丈夫です。さあ、初手ボケ潰しをされたところではありますが、順番、順番はどうですか。決めていってください。うまい人がいった方がいいです。ここもちょっと未知だな、ね、誰がうまいんだろう。ちょっとミルクの絵心に関してちょっと我々はちょっと分かんないですけれども ね、知識が。ミルキーズの皆さんは分かるんでしょうか、う、誰がうまいのか ね、うまいのか。うまいと思う人のちょっとペンライト振ってくださいよ。うん、誰か、誰だろう。十太郎かな。あんまり振らないな、みんな。あんまりみんなうまくないっていうことでよろしいか、ことかね。どうなんでしょうね。気を使って振ってくださってる感じが。なるほど、あります。ただまあ、じゅうたろうが最初に言いますから、ちょっと自信あるんじゃないですか。そうですね、結構あって、あの衣装とかも書かせてもらってるんですよ、最初の案をね。でそれ下手なわけないかなと思ってます。なるほど、自信ありということで、うん、じゃあジントさん。え、あ、チェソ。あ、どうですか。え、チェストはどうですか。いや、最高のチェストでしたね。デフォルト返さないでもらっていいですか。ありがとうございます。ダイツさん、いかがでしょう。いや、いけると思いますよ。シュンちゃんが最後に読み取ってくれるかなっていうふうに思います。はい、なるほど、ありがとうございます。さあ、佐野さん。僕、書道やってたんで、見て書くのは得意なんですよ。なるほど。なんで、まあ、ちゃんとパスが来れば任せてほしいなと。なるほど、いいですね。ここまでちゃんとつながればいけると。うん、なるほど。では、その俊太さん。僕はテレパシーが使えるので、え、ほぼもう最後見なくてもいけるレベルです。あ、じゃあ見ないでいきます。じゃあ見ないでいきましょうか。見て、頼むから見て。本当にそれでいけたら本当神秘担当あげるんで。そうですね、本当にスピリチュアルな、はい、彼こそが、はい、知らなかったな、あんな不思議っ子なんですね。さあ、ということで、はい、じゃあ4人は絵が見えないように、下を向いて目をつぶってください。じゅうたろうさんは大丈夫です、うん、あれ、誰がじゃあ書くのってなっちゃうでしょ。ねえ、ごめんね。ではお題を発表させていただきます。こちらです、どうぞ。若干ざわざわつきがありますか。え、なんだろう、なんだ。じゅうたろうさん、大丈夫でしょうか。 OK ということで、じゃあお願いします。はい、それでは参りましょう。よーい、スタート。じゅうたろう頑張って。
おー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 さあ、さあ終了さあ、ジットさん なーにそれなーにそれ、さあ、30秒経っていってますよ。じゃあ、じゅうたろうさん隠してください。じゅうたろうくんちょっと、じゅうたろうくんいいね、わかりやすいね、いいね、いいこれは。さあ、まもなくです。5秒ぐらいですよ。大丈夫か。さあ、終了です。うまいな。なるほどなるほど。あれ。え、わかんない。ジンとうまいね、絵がね。ジンと絵うまいね。うん。ね、ナイスチェスト。え。ナイスチェスト。え、チェスト。ちょっとわかん。ちょっと。本人がチェスト一番力抜いちゃってる。いや、チェストじゃない。さあ、ナイスさん、終了。サロ。おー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 、書いていいっすよ。え、これ書いて大丈夫、これ見せて大丈夫な絵ですか。さあ、大地隠して、大地隠して、隠してください。な、大丈夫あれ、わかんないです。なんか、出血のようなものが見えた気がする。危なかったですよ、今完全に。気のせいですか、今なんか血だまりのようなものが。さあ、ラスト。さあ、シュートさん、わおすごい、なんか怖いね。なミシン、いやもうミシン書いてます。なんでな、なんだこれは。あ、シュンタが、あ、分かった、感じ取ってる。さあ、佐野さん隠してください。さあ、隠しちゃって。シュンタ、ピラメーターっぽいね。あ、果たしてテレパシーがね、なんか超能力が使えると言ってましたから。あ、終了。さあ、終了です。あ、すごい、手応えがガッツポーズ。よっしゃーと、ね、これはあるぞ。これはちょっと自信ありますか。やった、自信しかないです。なるほど、楽しみですね。では、はい、俊太さん、答えを発表していただきましょう。どうぞ。卵を守るヘビ。なるほど。違う、これはアマビエさんみたいな。来た。残念。卵を守るヘビ。卵を守るヘビ、怖っ。どっちかっていうと食べる側だよな、ヘビはな。さあ、では佐野さん。丸飲みに、僕はですね、あのハワイでサメに遭遇した。どれがサメだ。あ、左のやつかな。え、真ん中のやつ何。真ん中のやつは、ちょちょ、これが波で、これサメ、これ太陽、これで、これヤシの木で、ハワイは表してます。これミシンですよね。これミシン書いてますよね。めっちゃミシン。デカミシンを。サメですね。気持ちは。本当かな。なるほど。残念です。では大地さん、どうぞ。クジラに食べられるゾウ。ゾウ。ゾウ。なるほど。大地。ない。残念。違う。では、ジントさん、どうぞ。まずここがね、伝わってなかった。今回、抽象的かなと思って。抽象的。水を吹く動物っていうので、あ、クジラとゾウをね。いや、うまいな。なるほど、うまこれ、うまいよ、ね、彼、うまいね、映画ね。かなりうまいですよ、うん、残念。水を吹く動物。じゃあ、まずどうしようか、どっちから言って、どっち、同時よりどっちかを先に言ってもらいましょう。見せるか、言うか。ま、絵を見せて、4人が何だと思うかでいいんじゃない。じゃあ、まず言わずに絵を見せてください、うん、はい、ね、じゃーん。何これ、わからんね。これを見て、ジントは水を吹く動物だと思ったわけだ。なるほどね。うん、何これ、どう、3人何だと思うか、ちょっと大地さん、いかがですか。え、もう一回見せてもらっていいですか、画面。え、飛行機の下、あ、ゾウさんを連れた飛行機。残念。佐野彩斗さん、ほんまに分からんねん。ゾウさんを運ぶ潜水艦。なるほど、残念。では、ね、俊太さん、十太郎さん、はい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 、言う前から。砂漠のオアシスで水を飲むゾウ。
残念、砂漠の方は。あー、なるほどね、水たまりでみたいなことか。では十太郎さんに正解を発表していただきましょう、ヘリコプターに乗るゾウ。これはこれなんで十太郎を一番最初にしたんだこれ。いや、彼結構その想像力豊かな、あ、ごめんなさい、想像力が豊かなんで、うん、たまになんかすごい奇才を放つんですよ。ちょっと豊かすぎたな。豊かすぎましたね、うん、だって彼も途中で一回諦めましたよね、十太郎さん、うん、書いてる途中に一回頭抱えましたから、痛ってしたもんね。どうですかこれ、この、まあ、残念という結果でしたけども、カイさん、はい、お菓子の方はどうですか。いや、お菓子あげましょう、皆さんに。いいですか、やったー、カイさん、ありがとうございます。あれ、うわなんやろ、うわすごいじゃん。ということで、以上、お絵かき伝言ゲームでした。坂巻さん、お返ししまーす。はーい。さあ、早いもので、エビダン運動会、最後の競技となりました。最後の競技は、全員参加、チーム対抗リレー。リレーといえば運動会の花形、しかもチーム全員参加となります。走者は最大人数のチームに合わせて、9名で9周走っていただきます。つまり人数が少ないチームは2回走っていただくメンバーが出てきます。必ず全員トラックを1周は走る。そして最終競技の得点はこうなりました。1位には200ポイント、2位には100ポイント、3位は0ポイントとなります。さあ、それでは各チーム走る順番を決めてください。まあ、これね、かなりミルクは1回走るメンバーが4人出てしまいますけれども、はい、そうですね、大量リードがあるので、ええ、うん、2位になったとしても勝てるということです ね、 そうですね。さあ、メンバーの皆さんはスタート位置までお越しください、はい、さあ、この競技で全てが決まります。これミルクはメンバーが少ないんじゃないんですかね。だから2周ですね、1人。そうですね、1人2周、はい、4名が2周走ることになります。なるほど。さあ、第1走者スーパードラゴンはジャン選手。さあ、そしてミルクからはシュンタ選手、シュンタ選手、そして超特急からはユウキ選手。第1走者が決まりました、はい、これで全てが決まります。さあ、それでは参りましょう。全員参加チーム対抗リレー、位置について、よーい、さあ一斉にスタート。さあ、ミルクのソロ、俊太が1位、ミルク速い、マドロン、ジャンカイトをして超特急ユウキが追いかける。さあ、ミルクが1位で2人目にタスキをつないだ。さあ、山田、これバッター、見た、超特急、シュウヤが、超特急が抜いた、見た、さあ、どうだ、追いかける、スパドラ、面白い、依然1位はミルク、面白い、バトンが渡る。さあ、超特急はタカシ、そしてバトンが追いかける。さあ、ミルクが速い、ミルクが速い、ミルクが速い、超特急、3位バトン、ミルクが上手い、渡った、ぐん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 、さあ、リードを広げる、ね、バトンの渡しが上手いな、スーパードラゴン、さあ、待ってほしい、さあ、応援してください。さあ、さあ、続いて吉田陣とに、もう今何周目だ、2位の長谷川海が走り出した、それを早手が追いかける。さあ、このリードをどこまで保てるか、さあ、その瞬間の2周目が始まった。さあ、そして京都キは正宏に、さあ、ミルクは無心ですからね。さあ、スパドラ3位、さあ、どうだどうだどうだ、京崎大地にバトンが渡る、あー、来たー、両が追いかける、さあ、ここから巻き返せるか。さあ、あとスパドラ3位、ミルクが速い、あと2人です。さあ、山中十太郎、ミルクがもう守り出した、あと2人、ミルクがまだ前半か、追い上げてるか、両が追い上げる、アンカー、佐野隼人、アンカー、ミルクが佐野隼人に渡った。彼らは2周走っている、追い上げる、アンカー、追い上げる、アンカーを渡った、
これで決まるぞ。ミルクが優勝です。2位情報系、そして3位スパドラという結果となりました。凄まじい力を見せつけたミルク。さあ、伺いましょう。1位ミルクでございます。おめでとうございます。さあ、アンカーを務めた、あ、まだ喋れないかな、隼人君、喋れるかな。おめでとうございます。喋れますか。2週はえぐいて。えぐい。確かに2週はえぐい。でもね、やっぱミルクいいチームだなと思いました。いや、素晴らしいですね。バトンを見てください。かなり上手でしたね。優勝はミルクでした。2位が超特急ですね。2位が超特急、はい、惜しかった。追い上げましたね、最後ね。いやー、ちょっと追い上げてたんですけど、うん、早かったですね。なんでしょう、そうですね、なんか敗因とかありそうですか。敗因、はい、敗因ですか。敗因です。敗因ですか。なければ大丈夫です。ないです。なければ大丈夫です。あの、気持ちよくみんな走ったので、はい、あの、後悔はないです。後悔はやりきった。いや、めちゃくちゃ良かったです。さあ、スーパードラゴン戦ってくれました。ちょっと残念でしたね。いや、そうですね。でも本当にみんなめちゃくちゃ速いっす。めちゃくちゃ速い。ミルクとか2周なのに勢い衰えなくて。いや、でも本当に皆さん、いい走りでした。はい、後悔はないっす。後悔はない。ありがとうございます。すごいです、いい走りでしたと。さあ、これで全ての競技が終了いたしました。いよいよ総合得点の発表です。その前に、今日一日頑張った人を MVP として発表したいと思います。MVP に選ばれた方には素敵なプレゼントが贈られます。さあ、果たして誰でしょうか。それでは本日の MVP を発表いたします。 MVP は佐野勇斗。おめでとうございます。おめでとう。おめでとうございます。佐野くん、朝礼台へどうぞ。朝礼台の上にお願いします。おめでとうございます。おめでとうございます。さあ、 MVP の勇斗くん、今のお気持ちは。めっちゃ気持ちいい。あ、輝いてます。そう、気持ちいいと。プレイザー、プレイヤーちょっと。ほぼ超気持ちいい。大車輪の活躍でしたね。大車輪、大車、あ、もう、あ、大車輪の活躍でしたね。はい、ありがとうございます。ちょっと伝わりませんでした、すいません。大車輪の活躍、大車輪の、はい、頑張ることないです。そして、 MVP 受賞者に贈られるプレゼントを株式会社 SDR 代表取締役社長宮下正也様から授与していただきます。来たー、来ました。うわ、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 うわ。さあ、先にご説明いたしましょう。MVP に贈られるプレゼントは、好きな時に好きな弁当を頼める券5枚です。よお。よく頑張りました。おめでとう。ありがとうございます。嬉しいもんね。宮下様から授与されます。今弁当頼みたいもんね。 MVP に選ばれた佐野くん、本当におめでとう。おめでとうございます。どうぞ席にお戻りください。好きな弁当頼める券5枚。さあ、それではいよいよチームの総合得点を発表します。まずチームスーパードラゴンの総合得点は、10点。引く、スリッパ飛ばしの10点かな。10点。3時間やって10点。さあ、続いて引く、チームミルクの総合得点は、
350点。うわすごい、350。さあこれで全てが決まります、うん、チーム超特急の総合得点は、ありがとう、じゃあ150点ということで、優勝はチームミルクです。おめでとう、おめでとう。意外でしたね。いやおめでとうございます。さあ優勝したチームには株式会社 SDR 代表取締役社長宮下雅也様から優勝トロフィーと目録として打ち上げ用商品10万円が贈られます。約束の10万円。でかいでかいでかいデカトロ。さあこちらも宮下様から目録が授与されます。すごい、おめでとうございます。でかー、すげーこれ。さあそして目録です。でかいトロフィー、そして10万円、おめでとうございます。さあ優勝したチームにお話を聞いてみましょう。どうですかこの大きなトロフィーの重みは。いや本当に今日は他4人のメンバーがめちゃくちゃ運動頑張ってくれたんで、本当なんか誇らしいなっていうか、ライブ以外でもこう力を発揮できる場所があるんだなっていうので、うんうん、ちょっと感動しました僕も見てて。いや素晴らしい戦いでございました、はい、さあもう一人聞きましょう。 MVP の隼人君。いや本当にずっと、まあ、優勝できて嬉しいですけど、まず何よりこうやってエビダンこうやって合同で運動会するのが夢だったので、まあ、こうやってエビダン全体のこのファンも集まれて嬉しいですし、来年はまだまだエビダンの素晴らしい後輩たちもたくさんいるので、もっと大きなところで開催したいなと思ってます。いいですね。ありがとうございました。ぜひ我々も呼んでくださいね。おめでとうございます。ではここで全チームでの記念写真の撮影を行います。優勝したチームミルクがセンターで、他のチームは優勝チームを囲うようにお並びください。ちょっと進行なんですけど、ちょっと一緒に写りたいんで今移動しますね、そして移動しながら告知します。そしてこのイベントの模様は後日ファンストリームにて有料配信をする予定ですので、ぜひご覧ください。配信スケジュールなどの詳しい情報は、各グループのオフィシャルサイトや SNS などでお知らせしますので、チェックをお願いします。ちょっとどこに行ったらいいか分かんないな。どこに行ったか分かんなくて、ちょっとリハの時さ、ちょっと分かんなくて全然。はい、入れる。いやいい顔、いい顔してますよ皆さん。いやすごい戦いでした。かっこいいな、かっこいいな。いや本当にすごい戦いでした。あ、いい写真これ、いい写真です。さあというわけで優勝したチームミルクの皆さん、本当におめでとうございました。おめでとうございました。さあそして他のチームも優勝は逃しましたが、それぞれ本当に頑張っていただきました。大きな拍手をお願いいたします。ということで楽しい時間はあっという間です。非常に名残惜しくはございますが、以上をもちまして第1回エビダン運動会スポーツマンヒップの全行程を終了いたします。選手退場。まずはチーム S from エビダンネクストのみんな、本当にサポートもありがとう。ありがとうございました。ライブも行きたいですね。さあ成長行きたいです。さあそしてチームスーパードラゴン、ありがとう。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様でした。
さあそして優勝おめでとうチームミルク、ありがとう。お疲れ様でした。うわまだ元気あるんかい。まだ走れる。体力あり余ってますね。の体力ウイニングラン、おめでとうございます。お疲れ様でした。元気ですね。ゆっくりお風呂入ってね。さあそしてチーム超特急、本当にありがとう。お疲れ様でした。たくやも誕生日おめでとう。りょうがさん、しっかりお風呂入ってくださいね。ゆっくりお風呂入って。春が、春が。ありがとうございました。ありがとうございました。末広がりずのお二人もありがとうございました。はい、ありがとうございました。お世話になりました。ありがとうございました。あ、リポートありがとうございました。頼むよ。ありがとう。気をつけて帰れよ。ありがとうございます。頼むよ。本日は会場にお越しの皆様、誠にありがとうございました。僕もファンの一人としてもっとエビダンが大好きになりました。各グループのライブやイベントにまた皆さんと一緒に盛り上がりたいと思いました。そしてまた第2回のエビダン運動会でお会いできたらと思います。本日司会進行を担当いたしました坂巻光弘でした。またお会いしましょう。ありがとうございました。